出島にですね、日本初のボーリング場が開設されて、ミリハバリア気象予報士の学科試験はね、受かったので、機能性で飲むもの同士で比べたら、あ、じゃあナチュラルな方が、人間同士が指している将棋のやっぱ面白さかな。アップルペンシルプロさんどうしたみたいなね、これ Tonight on the Ring Taro Show Join Taro and Linkman as they dive into exciting new techGet ready for an innovative event. Welcome to the Lita Show! みなさんこんばんは、リンクマンです。松村太郎です。この番組は今週の話題を総ざらいするテックビジネスニュース番組。リスナーの皆さんが気になっているニュースや今後起きそうなことをきっちりと掘り下げます。毎週金曜日24時からライブ収録を行い、アーカイブは翌日に公開されます。ガジェタッチのチャンネル登録をしてチェックしてみてください。またガジェタッチのプレミアムメンバーの方はライブチャット付きのアーカイブもご覧いただけます。番組へのお便りはハッシュタグリンタロ LINTARO をつけて X にポスト、もしくは概要欄からメールにてどしどしお送りください。はい、ということでございまして、はい、もう6月も本当に終わりそうなぐらいになってまいりましたね。なんか給料日だっていうね、そろそろそうか、週明け給料日だっていう方もいらっしゃいますけれどもね。週明け給料日の方いらっしゃるんですね、はい、うんうん、そうか、まあもうやっぱり月末になってくるとね、給料日ぐらいですよ、本当。そうですねどんな話なんで、はい、はい、で、今日の我々でございます。わあ、そうなんですよ。給料日なんていうのはないですから。ないです。あの、売上が振り込まれるかどうかの話です。そうです。我々はそういうところ。給料欲しいって野田さんも言ってる。はい、そう、いや、本当ですよ。給料欲しい。ボーナスか。あ、ボーナス？ボーナスじゃないですか。ボーナスなんてもらったことないよ。ね、もらったことないよ。何よ、皆さんは今年はボーナス。そう、ボーナスでもらってる。株買うか。なんかちょっと、まあいいんだけど、株買うのも、ね。なんかね、ちょっと、大きな株を買いましょう、皆さん。大きな株。はい。あの、今ですね、チャットの方でですね、太郎さんのマイクは何を使ってるんですかっていうのを。これはね、あれですよ、うん。多分ね、ゴリーさんとお揃いなんじゃないかな。アンカーの、あの、なんちゃらかんちゃらです。多分ね、ゴリさんはね、ゴリさんはね、MV7 かなんか使ってた。あれ、MV7 使ってんだ。そう、MV7 使ってたと思う。そっかそっか。あの、ゴリオ太郎さんは、そうね。MV7。アンカーパワーキャスト M300 です、これは。ああ、アンカーパワーキャスト M300。意外と、なんかね、はい、軽くて、ちょっと持ち歩き用の、うん、あの、なんていうんですか、あの、マイクとして使ってたんですけど、ちょっとこの、あの、マウントしてみて。リンタの商用に使ってますけれどもね。確かに結構でも前ですよね、はい、それ発売されたのね。昔ですね、今売ってるのかな。昔ですよね。今もう売ってないかもしれない。やらなくなっちゃったりするからね、アンカーさん時々ね。いや、後継モデルもない。とりあえず出して、そう。あの、そこまである程度売れなかったら多分撤退するっていうのはもうそういうのやるんでしょうね。そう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 。そんでもなんか、音的には悪くないなと思ってますけどね、うん。全然音悪くないと思うし、なんか、あと太郎さんはね、あの、ゆずきさんに似てて、やっぱ声が、うん、ちゃんと乗るんですよ。いや、そんなことない。俺が乗らないから、今、ルーイットのね、この今前の。あ、これね、これすごいですよね、なんか技術が。これは技術がすごいので、うん、そうそうそう。なので、これにしてから、まあ、あの、聞き、心地は皆さんどうなのかなと思いながら、あの、ポッドキャストでガジェタッチに使ってるのが、アストンオリジンっていうマイクなので、まあ、またちょっとそれとは、あの、趣が違うというか、音のあれが違う、傾向が違うとは思うんですけど、うん、まあ、りんたろ賞はちょっとこのマイクでやれればな、というふうに、ね、はい。はい。じゃあ、今日の何、ね、今日は何の日、あ、青のリングね、これ、色変えられる、あ、下か、下は色変えられるんですけど、これ、ミュートにすると赤くなるんですよ。ちょっとブチっていうけど、ほら。本当だ、赤くなった。はい、戻ってきました。喋ってたの今。喋ってたでしょ。おいおいっつってました。それすらもわかんないよ。あ、確かに。確かに赤くなるのはわかりやすくていいですね。はいはい、わかりやすい。
なんかこっちもなんかいろいろあるんですけど、俺最近でもこれ使ってないんだよな。そのなんかしたらね、なかなかそのまんま。そうやっと技術がリンクマンに追いついたって。そうです、うん、僕の声にね、ついに捉えるものができたということ。32ビット不動小数点じゃないとダメだね。じゃないとなかなか取れないとか、ね、悲しい声だなもう、はいはい、不動小数点の男ってことでね。どういう意味ですかそれ。ちょっとわかんないけど、漢字5文字でかっこいいかなと思って。何でも言えやいいってもんじゃないんですよ。そう、ね、はい、じゃあ今日は何の日行きましょうよ、はい、今日は何の日。あ、そうですね、はい、今日は何の日行きましょう。6月22日土曜日の記念日年中行事を見ていきたいと思うんですが、はい、DHA の日。 DHA 何の略だか知ってますか。これドコサヘキサエン酸ですよ。あ、そうだそうだそうだ、ドコサヘキサエン酸。あれですよね、なんかお魚に含まれてる。そうですそうです。魚に多く含まれてる不飽和脂肪酸のことですね、うんうん、まあ DHA といえばお魚ということで、これ、うん、DHA の日はマルハニチロ、現マルハニチロですね、が制定したもので、やっぱりこうね、イワシやサバ、青魚、うん、あ、そういえばサバをさばいてるってダジャレをかましていただいてた方いらっしゃいましたよね、放送前に。ちょっとチャットを戻って。チャット戻って、そんな公開処刑してる。だし巻き卵さんですよ。そう、いやだから、いやさすがね。まさか DHA の日にちゃんとサバをさばいてるっていうさ、これ素晴らしいなということなんですけれども。振りだった。イワシ、そう。イワシやサバ、アジなどの青魚に入っていて、うん、まあ、体内では合成できないんですって、このアルファ、リノレン酸というやつですね。でも体には絶対必要で、じゃあ食べ物からしか摂取できないってことなんですか。そうなんですよ、中性脂肪やコレステロールの低下、学習効果などが頭良くなるかもよってやつですね。あ、そう言われてましたね、頭良くなるって。そう。すげえ言われてた、なんか、うん、そんなわけないのにって思いながら、ね、DHA、そう。嘘だ、そんなんだったら苦労しねえよって思ってた。まあ、食べとくといいよってことですね。いいよっていうことですね。はい、はい。で、まあ、食べ物系いろいろあるんですけど、ショートケーキの日っていうのは、あ、出た。毎月22日ですけどね。はい。上にあれでしょ？そうです。いちごでしょ？いちごだから。いちご。前にそう、そんな話しましたよね。いちごが。15日ですね。はい。覚えてますか？だんだんお馴染みになってきますよ、これ、ね。お馴染みになってきましたね。はい。今出てきますね、毎回出てきます。そうです、そうです。あとは、禁煙の日。これも毎月の、行事だそうですけれどもね。22は禁煙なんだ。はい。数字の2っていうのは、こう、白鳥みたいな形ですよね。はい、数字の2。白鳥って英語で何て言いますか？白鳥。嘘でしょ。くしゃみきたのかと思いましたけど、スワンです、スワン。スワンですね。そういう意味で、ね。このスワンがに見えて、スワンということで。もうさ、なんだろう、この日本のすぐダジャレ文化は。ダジャレです。でこちらは、禁煙推進学術ネットワークが、制定したと。ですね、みんなスワンって言ってる。スワン、あ、そう、スワン、スワン。白鳥ではなかった。白鳥じゃない。白鳥。はい、そうですね。あとは、ボーリングの日。ボーリングの日です。ボーリングの日。1972年に日本ボーリング場協会。日本ボーリング協会じゃない、ボーリング場協会ですね。ボーリング場協会、はい、はい、そうです。が制定しましたということで、なんか実は、この6月22日に、でもこれ江戸時代ですよね。文久元年、1861年に、長崎に、の出島にですね、日本のボーリング場が開設された。そんな前からあるんだ。それはすごいかも。文久元年、1861年に日本初のボーリング場ができたと。まだじゃあ、ちょんまげ言ってる時になんだ。それってすごいな、そうです。そうです、うん。それはちょっとびっくりしましたね。ねえ。ちょっと学びがありますね、それは、ね。そうなんですって。そう、だから、こう、ね、こう、やっぱり、この日は、ボーリングとかは割引サービスを行っているところも
あるということです、ね。もう数年どころじゃないかもしれないけど、だいぶやってないな、ボーリング。ボーリングね。ボーリングやってないな。そうそうそう、みんなで行きたいっていう話はしましたけど、ね。いや、まあでも、あんまり盛り上がらないんじゃないかっていう話になったんじゃないでしたっけ。なんか、うまくもなく。そうね。なんか、見せ場はなさそうですよね。そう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 。そうそうそう、そんな感じはですね。はい、ちなみにですね、グレイシー・グレイさんが、はい、お二人は喫煙者ですかって聞いたんですけど、ああ、いや、僕は吸いませんね。僕も吸いませんね。吸ったことがないですね、確かに。あ、吸ったことがない。吸ったことがないっていう、あれはない、はいはいはい、喫煙の習慣になったことはないですね。なんか友達のなんか吸ってみたらもう煙が気持ち悪くてもうやめたっていうなんかそういうので、うん、まあ、もうダメだ俺無理だ、ね、この吸えねえわってなったっ、その自分で口つける前からやっぱり煙がやっぱりダメで、そう煙がにそう苦手なの、敬遠しがちですね。嫌ですよね、はい、やっぱね、うん、そう嫌ですね。最近本当に少なくなりましたね。あ、そうですか。まあ高くなったっていうのもありますしね。値段がやっぱり、はいはい、僕らの学生時代っつったら変ですけど、20ぐらいの頃とかは、うん、300いくらだったのが今倍以上でしょ。ね、倍以上になってとんでもない値段です、ね。とんでもない。そりゃやめるわな。そうですね。はい、で、最後に日、うん、6月22日というと、はい、グラスタワーの日っていうのがあります。上からこうやってあれです、シャンパンタワーのあれです。シャンパンタワーのやつ。で、知らなかったんですけど、シャンパンタワー職人の小泉悟さんが、制定したと。職人技なんですね。職人がやっぱいる。はい、まあ確かに、うんうん、もしかしたらあれを最初に考えた人は職人かもしれないですよね。あれを立てなきゃいけないから。すごいよね。ね、まあそういうような形で、でも実は、まあジューンブライドの6月といい夫婦の日っていうことで、まあこのウェディングシーズンにぴったりっていうことで、これだからグラスタワーって結婚式の一つの、なんていうんですか、アトラクションだったみたいですね。あ、そっちか。そっちじゃないです。パーリーの方じゃないです。そう、パーリーの方をイメージしちゃったけど、そうか、そうか、結婚式か。そっちですね。結婚式の方です。はい、うん。結婚式の方です。で、あと日本古来の結婚式で行われる水合わせの儀っていうのがあって、でまあ、これの同じ意味合いもあるということで、うん、でもこれ2020年制定ですね。つい最近制定されたということですね。でもね、もう知らなかったんですけど、シャンパンタワー用のグラスっていうのは、なんですよ、クープとフルートっていう2種類シャンパン用のグラスがあるんですけど、このクープを使うそうですね。クープっていうのは平べったい方のシャンパングラスで。はいはいはい。フルートっていうのは細長い方なんですけど。細長い。はい、設置面積が大きい方じゃないと。そうそうそうで、フルートだと、ちょっと、タワーになるのがとてつもなく危険なので。すげえ危ないですよね。はい。これはなので、浅い方のフルートではないクープの方を使って、シャンパンタワーをグラスをピラミッド状に作るというのが、まあ、職人技から。始まったものだそうです、ね。僕はちなみに見たことがないですね。はい、リアルにあれを。まあ見ないですよ、ね。あれを見たことがない。あんなパーティーにも行ったことがないですよ。行ったことない、ね。そんなことをやるパーティーなんで。はい。多分、ユさんは行ったことあるんでしょうけど。ユさんは我々みたいな。毎週のように。毎週。我々みたいな奴らは行かないんですか、行かないです。はい。そんなことはしない。今後も行かないと思います。見ることもないでしょう。ないと思います。ということですけれどもね。はい。ということで、今日は何の日のコーナーでございました。はい。はい。なんか知らないけど、高齢化したこの今日は何の日、いいですね、いつも。でもなんか、知らないことがいっぱいあるんだなってわかりますよね。やっぱボーリング場はやっぱりちょっと、出島の時代にあったっていうのはすごい学びですよ、ね、これは今日は。学びですね。そう、すごいいい話を聞いて。って聞いておりました。はい。じゃあ、今週の This Week ヘッドラインに行こうと思います。はい。はい、まずは、はい、ソフトバンクですね、はい。注目の生成 AI 系スタートアップのパープレキシティですね。パープレキシティに。言いづらいから、はい、パープレでいいらしいですよ。パープレでいいですか。略してパープレって言っていいって言ってました。はいはい、パープレキシティと戦略的提携を開始と
いうことです。で、まあ、これ、生成 AI ということなんで、当然お金がかかるサービスではあるんですけれども、まあ、ソフトバンク、Y モバイル、LINEMOのユーザーは、1年間無料で利用できますよ、ということでございます。これ結構すごいなと思ったんですよね。LINEMO、うん、も入ってるんだ、ね、これでね、と思って。ね、いや、これのために LINE も書いてもいいかもしれないって思うんだけど。ああ、確かに。使えるんだったらって、ね。そうそう。で、これパープレクシーって何なのって話なんですけど、うん、ウェブブラウザとかアプリから利用可能な、まあ、AI 検索エンジンだそうです。はい。で、まあ、最新の、ウェブ検索技術に基づいて精度の高い回答を、その情報源を表示しながら、こう、返してくれると。いうようなものなので、まあちょっと賢い検索アシスタントみたいな位置づけが、ね、まあでもちょうどいいのかなという感じはしますけれども、うんうん、なんかこれ黒板発表、はいはい、発表会みたいなところでソフトバンクの方が言っていたのは、うんうん、まあやっぱり、オープン AI とかああいうので、うん、ちゃんと GPT とかでやっぱりプロンプトを書くっていうのはまあ少しハードルが高いので、もうちょっといわゆる検索として今までの検索の延長線上で使えるっていう、ね。のが、まあ、この パワープレイの結構いいところでもあるので、うんうん、まあ、皆さんが使いやすい新しい AI 検索エンジン、まあ、だからこれ、うん、普通に Google の競合ですよね、そうなってくるとね。ジェミニの敵っていう感じですかね。で、一応でも、はい、いろんなもの、このプロ版が使えるようになるんですね、うんうん、この1年間無料っていうこと。そうするとね、チャット GPT も使えたりとか、中で使えたりとかするんで、結構これ高性能なんですけど、まあ、また UI によってなんか AI の、見せ方とかいうのを変えてるっていうようなイメージでいいんじゃないかな。うん、なのでそういう意味では技術丸出しのチャット GPT みたいなものではなくて、うん、まあ、ちょっとそのインターフェースがだんだんつき始めて、普通の人にも使いやすい形にだんだんなっていくよというところですけれどもね、うん、次はね、うん、携帯電話の次は AI。AI ですよ。でもこれ月額2950円からなんで、うんうんうん、それが1年間無料はまあまあなかなかな、まあまあ、なかなかな割引、ね、うん、また解約するの忘れないようにしないと、そうそうそう、やばい、リバインドをしとかないと、そうそうそう、そうすると自動で多分課金だと思いますよ、さすがに、うんうん、うん、だから、まあ、ね、まあ、はい、それか、ちゃんと一応案内は来ると思いますけどね、もうすぐ終わりですよ、みたいなのは。今、最近そういうのやらないとね、怒られちゃうから、そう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 。そうそうそう、でもできる。ああ、今週のニュースで言うと、アドビが訴えられましたね、それでね。あ、そうだよ、そうですね、そうそうそう。アメリカで訴えられましたね。うん、クリエイティブクラウドの解約がめんどくさすぎるから、なんとかせいっていうふうにして、めっちゃ怒られてしまっています。訴えられてしまった。はい、まあ、あれは確かにね、と思いますけど。でも、はい、世の中の解約するサービス、解約することの難しさはちょっとやばいと思うんですよね。うん、いろんなサービスそうですけど、はい、もうちょっと、やめやすくする、で、入りやすくするをしないと、うんうんうん、まあ、ああやって怒られちゃうんだろうな、と思って。怒られちゃう。そう、いやー、でもね、結構いろんな人が、引き止めにかかるんですよね。うん、やめるやめるって言って選択していくと、なんか特別オファーがありますけれども、本当にやめますかみたいな感じに引き止められる。あれもどうかと思うんだよね、そうそうそう、俺。さすがにさ、普通に入ってる人たちの気持ちはどうすればいいんでしょうかっていうね。それやめるやめる詐欺した方がお得じゃんってだんだんなってきちゃう。いや、なんかまあ、100歩譲って、1回はなんかそういうのがあるのはいいですけど、うん、それ、なんか今話をいろいろ聞くと、何回でもそんなのが出てくるという話になってるから。そこでちょっと割り引いても、うん、あ、でね、ガラちゃんさんが買い切りはなんでやめたんってことなんですけど、うん、買い切りなのとサブスクリプションで違う最大のポイントは、ライフタイムバリューっていうのがあるんですけれども、そのユーザー一人が一生涯のうちに、例えばアドビだったらアドビにいくら支払ってくれるのかというのがライフタイムバリューなんですね。で、サブスクの場合は毎年いくらっていう風にして入ってくるんですけど、うん、買い切りの場合は 1.5 年ぐらいですかね、アドビのクリエイティブクラウドのアップデートって確か、うん。あ、クリエイティブクラウドじゃなくて、クリエイティブスイートだった時代がありましたね。CC、うん、ね、はいはい、CS か、うん。はい。で、その場合、まあ割引価格にはなるんですけど、ユーザーからは1年に1回、1年、1.5 年か2年に1回ずつしか、お金が取れない&、うん、アップデートしてくれるかわからないっ
ていうところがあって、そのトータルでそのライフタイムバリューっていうのを見てみたときに、あの実は非常に不確実なビジネスモデルなんじゃないかっていうことになったんです、うん、そのアップデートして。でもう一つ、これはあのアドビの今も多分役員やってると思うんですけれども、インタビューをしたことがあるんですけど、あのなんでクリエイティブクラウドにしたのっていうことと、なんでメリットがあるのっていう話なんですけど、今までは結局アップデート版を買ってほしかったから、既存ユーザーだけじゃなくて新規ユーザーに対しても、うん、あのすげえって思わせるような技術をアップデート版にまとめて乗っけてたんですね。だからそうすると、うん、古いユーザーっていうのがあの便利になることはなかったんですよ。そうそう、不具合の解消ぐらいしかなかったからね、うん、でそれだとみんなあのどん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 アップデートのタイミングで離脱していっちゃって、うん、せっかくかけた開発費が全然売り上げにつながらないみたいなことが今後起きてしまうということで、クリエイティブクラウドだともう随時ベータ版も含めて本当にウィークリーで新しい機能ができ次第乗っかってくるんですよね、うん、だからサブスク続けてれば続けてるほど、こうあのユーザーに新しい機能をこうなんていうんですかね、産地直送みたいな状態でお届けできて、ユーザーのサブスクの価値が上がり続けるからユーザーが続けてくれやすくなるよねというようなロジックで、まあユーザーのためにはなるんだという話をしていましたね。まああれですよね、本当メリットもかなり大きいし、うん、それこそ買い切りの場合って結構大きな金額を払わないと使えないっていうのがあって、うん、10万以上とかっていうのが、うん、まあ、昔はよくあったんですけど、高い高い、うん、今だったら月にじゃあ5000円弱とかで全てのアプリを使えて、うん、しかもすぐに最新機能がどんどん乗ってくるっていう意味では、そうそうそう、まあお互いにとって正直ウィンウィンだとは思うんですよ、うん、これって実は。ただまあその解約の方法とかはまたちょっと別の話でそう、ね、まあそこで引き止めが発生しちゃったりとかっていう風になると、まあ少しフェアじゃないかなという部分はあるし、まあまあまあだから皆さんで賢くやるんだったらやっぱAmazonのセールとかで買うとか、ブラックフライデーとかは安いんで、1年に1回そこで買うとかっていう方が、今のところ安いかなと思うんですけどね。うんうん、そうそうそう。でも、まあ、ゆずきさんだね。ゆずきさんサブスクの方がお分かりしやすいじゃないっつってて。まあ、そりゃそうなんだよね。まあ、そうですね。でもね、これ、サブスクになって、結構打撃を受けたのが実はアップルで、みんなデザイナーさん、アドビを Mac で使ってたんですけど、はいはいはい、サブスクになったら別に Mac も Windows 版もなくなったんですよ。なくなっちゃったんですよ。そうそうそう。どっちでもダウンロードできますよ。そう。なので、お、早い、プレミアプロめっちゃ早く動くじゃんつってみんなこうこぞって、早い Windows マシンに移るみたいなことも起きて。それこそインテル版のね、最後の方の時とかなんかはね、やっぱもう。ひどいもんでした、本当に。あっという間に Windows にくら替えをして、まあ、今までそう、今までそれが、要はソフトが、OS に紐付いてたから、あれだったのが、それができなくなったからね。そうそう。それは面白い話だなと思いますよね。ね、そんなこともありました。そういうこともあるんですよね。はい。はい。ということでございました。はい。じゃあ次行きましょう。続いてですけれども、さよならなんちゃって 5G ということで、KDDI がですね、新しい周波数帯域と、あと出力アップをいたしまして、まあ、実測の 300Mbps が標準になりましたよというニュースでございますけれども、うん、6月14日に発表された記者会見の中で、うん、5G 向けの周波数、いわゆるサブ6って言われている 3.7GHz 帯域を、うん、関東エリアで 2.8 倍、全国で 1.5 倍に拡大しましたよというのが、うん、今回のニュースでした。まあ、今までは 4G の帯域を、5G に転換するっていう形で 5G エリアを広げてきたんですけれども、うん、まあ、この、今回ですね、衛星通信との干渉の問題っていうのを解決することで、この 3.7GHz 帯っていうのの出力を倍増させて、エリアも倍という、近いところではより速い通信ができるし、ちゃんとした 5G のサブ6の電波が、より遠くまで届くようになりましたよ、というニュースでございます。やっと、だから 5G って、まあ今まで、なんちゃって 5G っていうのは 4G からの転換のことを多分指しているんだと思うんですけど、まあ、5G と表示されるんですけど、裏のバックボーン自体が 4G のままということになっているので、うんうんうん、まあメリットとしては、
あまりない、あまりない、4G が早すぎるので、日本の 4G は早すぎるから、ね、逆に言うとあんまりメリットがないんですけど、やっぱ 5G のメリットって、その、レイテンシーが少ないとかいろんなものがある、うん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 。やっぱそれはスタンドアローンというか、ちゃんとした、5G で、作った機器じゃないと、ね、なかなか厳しいので、そういう意味ではそっちがやっと、うん、やっと少しずつ、出力が上がってできるんであれば、うんうんうん、もう少しユーザーの人は体感できるようになるのかな、できるようになるんじゃないかなと、うん、そうそうそう。でまあそういう意味で言うと今まで70から 100Mbps っていうのが実行速度の標準だったところが、まあ、300Mbps になるの で、 ああいいです、ね、まあ、3倍ぐらいの速度がトップスピードで出るようになるんじゃないかということですね、うんうん、とてもいいと思いますよ。こういうのをもうちょっと、うん、まあドコモもなんか同じような感じでやっぱりもうちょっとエリアの安定性とさらにっていうのも言ってましたけど、ね、うん、これからやっぱり本物の 5G をじゃあみんなお見せしようというような感じになっていかないと、でもまあなんか、まあみんな結構やっぱさっきも言ったように 4G がすごすぎたのでね、日本のネットワークでもね。そう。それがまたなんかちょっと 5G の期待感よりか全然、うんうんうん、自分たちが思ってるほどのものじゃないみたいになってるのがね。いやだって1ギガが当たり前になると思ったら300、ね、au だって今回も300メガが標準になるって言ってるぐらいなんで、全然さらに3倍速くなってくれないとみたいな。そう。本当はそういうのを期待してて、もう一瞬で何もかも動画も見れるとか、なんかそういうような。アジタッチの3時間の放送だってダウンロードして、こうずっとね、楽しめるみたいに思っちゃいますよね。一瞬でダウンロードして。思ってたけど、それはちょっとまだ先の話みたいですね。そうそうそう。はい。でね、高速千早さんがミリ波ってどこ行っちゃったんですかねって話なんですけど、ミリ波はですね、どうやら世界的には 6G に、5.5 から 6G に回されているかな、みたいな感じがしてますね。やっぱりね、やっぱちょっと扱いが難しいんですよね、あれはね。どうしても局地的なものになっちゃうので、なんかまた多分考えなきゃいけないし、いやだからあとそれにお金を基地局に向かって、あれですよ、基地局に向かってミリ波バリアみたいにやると速度落ちますよきっと極端な。そういうことですよね。こう使っといてね、冒頭でミリ波バリアーはい、ミリアンバリア今使おう。ミリアンバリア。そう、でもね、だから、ちょっとミリ波は期待してた、我々が期待してた、なんかすごいね、高速でバーってできるみたいなのあったんですけど、ちょっとね、しばらく先かなそれはっていう感じになった。そうなんですよね。ミリ波って直進性が非常に強いので、で、なんか我々のこう、なんか、普通使ってる携帯電話電波って、だいたい波長って10センチとか、うんうん、3.7 で15センチとかっていうぐらいなんで、っていうことは5センチの障害物をひょいって乗り越えられますよ、みたいなイメージを持っていただくといいと思うんですね。うん、我々世代だとさ、携帯使い始める頃ってアンテナ伸びたじゃん。伸びたじゃん、ピシッて。で、あれの長さって実は、端末の部分から含めて波長の長さに合わせてあるんですよ。うんうん、だから、無駄にビヨーンって伸びるさ、アンテナつけてる人とかいたけど、意味ないですよ、ね。意味ない。ある意味ないですよ、ね。なんかわかるんですよ。気持ちはわかるんですよ。やっぱ伸ばした方がみたいな。そうそうそう。あれはちょっと実は意味ないはずなんですけども、でも、ミリ波はだからそういう意味では、ガラスをこう通れるかどうかみたいなシビアさがあって、うん、でそれでね、日本のガラスメーカーはミリ波通すガラスを、ね、そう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 、なんかそういうのも作ったり、うん、いや、やっぱりどんどん周波数帯が高ければ高くなるほど直進性は増すし、うん、そうそうそう、全然回り込まなくなるので、すごい大変なんですよね。基地局の展開がそもそも大変なので、うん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 、まあそのミリ波はもっと何ギガレザーです。結構高いんですよね。確か。今、今回のやつが 3.7 ギガで、5. いくつとかそんなあれじゃなかったでしょうね。あ、でもサブ6っていうことなんで、6以上ですね。ですよね。例えば、28ギガとかも帯域に入ってんじゃなかったですか、日本は。そうするともう、あれだ、はい、全然だ。もう。だから、真上から浴びないと、多分、そんな速度が出ないようなイメージですよね。だから、ミリ波って言うと、だいたい30ギガから300ギガの帯域。で、波長が1ミリから10ミリ。
だと。こんなんやん。波長めっちゃ。で、なんかさ、あの、ミリ波の使い方としては、スタジアムとか、いわゆるそういう閉鎖的な空間のところに集中的にやるっていうやると、うんうん、まあ、人が多くても、裁けるっていうメリットはあるんですけど、なかなかじゃあそこに投資できるかみたいなところも多分あるとは思う、うん、まだちょっと極端かもしれないですけど、感覚としてはあの赤外線のリモコンみたいな感覚か、はいはいはい、あれもちょっと多少反射とかするからなんですけど、うん、あのそうそうそう、だからなんだろう、テレビでもちょっと障害物があるとさ、赤外線のリモコンつかなかったりするじゃん。つかなくなる。そうそう。あの感覚で届かないって思っていただけると、割と使い勝手としては近いかもしれないですね。はい。車のミリ波レーダーっていうのは、飛ばして帰ってきて、それで、反射で周りの周辺の距離感だとか、障害物を測るっていうレーダーになってますね。まあちょっと5G で思っているのとはちょっと違うっていうのはあるかもしれないですけど、まあこれからまだもしかしたら 5G のネットワーク自体はね、うんうん、もう少し高速になったり、それこそ恩恵が受けられる、まあ一番はやっぱりなんかそれこそ博士とも山根博士も話しましたけど、うんうん、レイテンシーが少ないっていうのは実は相当、ね、本当はメリットとしては大きいはずなんだけど、そこがね味わえてないのよ。ドコモはいつまで経ってもね、5G の表示になっちゃうと遅いよね。急に遅いし。いや、なんか。通信し始めが遅いんだよ。そう。いや、困ったことに。そう。それだから。5G の方がいいんだもん、それ。そうそうそう。それが辛いんだよな。なんか、それでせっかく、なんか 5G になんない方がいいのにって言って、iPhone の設定で 4G オートにするって、するじゃないですか。何なんだよ、それってなるじゃないですか。そう。そう、それって。4G にしてあります。そう。はい。それは意味がわからんと思って、俺。なんで俺がそこをオフにしなきゃいけないんだろうって思って。でもね、その、レイテンシーっていうか、パケ詰まりって言われてる問題のせいで、時々困るんですよ。だから僕、大学に行くときに、錦糸町からバスに乗ることがあるんですよ。はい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 、はい。総武線でね。最後、総武線で行くんですけど。で、両国で、スタバのモバイルオーダーをすると、降りてすぐ出るバスの前にコーヒーをゲットして、それでバスに乗り込めるんですよ。なるほどね。だから、両国でオーダーをきちんと入れないといけないんだ。にもかかわらずだ。5G の遅延で、このままだと錦糸町に着いちゃうけど、まだオーダーできないんだけど、みたいな感じになって、バスに乗り遅れる。そう。いやそれだと悲しい結果ですからね。そう。どっちを取るのか、スタバを取るのか。だから 4G にするでしょ、そうすると、みたいな。なんか俺悔しくてずっと 5G オートしてる。5G にしてるのね。そうそうそう。なんか、いや、俺が負けた気になってるから。いや、もう、そう。確かにね。確かに、生活するにあたっては 4G の方が意外と快適、ね。なんか。そうですね。それどうなの？まあ、ぶっちゃけ速度そんなにだからさ、変わんないですよね。ね、なんかスタバのオーダーにさ、1GBPS はいらないんで。いらない。だけど、ボタンを押したらすぐ通信してくれるこの立ち上がりのまでの短さが欲しいんだよね。そう。まあ普通の通信ですよね、だからね。あ、まあまあそうなんですけど。単純に言うと普通に通信できる、はい、ね。そう。みんなね、ドコモ。で、アンジェルマンさんがソフトバンクは当初ドコモ繋がらなかったら今のドコモさんがっていうね。うん、いや逆、まさかさ、ソフトバンクが一番今繋ぐ、品質がいいって言われるようになるなんて、ね、あの時誰が思ったでしょうか。まあ、ユーザー数が倍いるっていうのもね、倍じゃないか、ありますか、ありますけどね。ありますけど、はい、それでもね、やっぱりちょっとドコモの神話みたいなものは、なんかちょっと崩れ去ってしまったかな。巻き返してほしいな。ね、これからちょっと頑張ってほしいですよね。グレイシー・グレイさんが、はい、海外では 4G が主流ですか、場所によりますよね。イギリスは 4G でしかもめっちゃ遅かった。何十キロ BPS の世界だった、本当に。で、アメリカのシリコンバレーとかは結構 5G が素早く敷設されてて、うん、普通に300、それこそ AU が言ってるような300とか500とかっていう速度がまあ平気で、うん、こんなどい中で出してもみたいな感じのところで、出てますね。うん、いやなんかでも博士に、山根博士に聞くと、結構海外で 5G ちゃんとやってるところは非常に早くなってて、逆に日本が遅れてると、そういうところと比べちゃ
ちゃうと 5G 全然立ち上がりダメだからみたいな話をしてて、アジア圏とかはねもうちょっと快適に使えてたのかもしれないな。香港とかいいって言いますしね、韓国とかもそうですけど、まあ、そこら辺はすごくいいのになかなか日本はねそこら辺がちょっと立ち上がりが遅れたかなというような感じ、ね、はい、そうですね、うん、はい、まあ狭くてユーザー数が多すぎるんだよ。そうそうそう、まあね、難しい。人口密度がちょっと異常っていうのはもう本当にあると思う。そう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 、うん、それは本当にあると思う、はい、行きましょう、はい、次行きましょう。じゃ続いてですね、はい、まあ、今日ちょうどですね、あの関東地方が、はい、甲信地方も梅雨入りと、近畿東海もですね、そうですね、梅雨入りしました。平年よりだいたい2週間ほど遅い梅雨入りということなんですけれども、うん、今日結構東京は土砂降りみたいな雨が降りました。すげえ朝雨めっちゃ降ってました、でしかも、うん、昼間めっちゃ寒かったでしょう。そう、全然気温が上がらなかった。そうそうそう、夜の方が、ね、8度とか今の方が湿度がそう蒸し暑くなっちゃってて、昼間の方が上がってるんですよ。そうそう。で、明日は30度ですからね、また。体壊すよ、こんなのさ。雨降んねえのかよ、梅雨入りしたのにっていう、ね。梅雨入りした翌日に、晴れ。晴れ。真夏日。どうなってんでしょうかね。どういう、はい。まあ、そんな中ですね、Google がですね、ウェザーニュースと、パートナーシップを発表いたしまして、12時間先まで5分ごとの降水予測をするっていう Google Nowcast っていうのを提供し始めましたと。あとはハッシュタグ検索なんかも日本向けに追加していますよというニュースでございますけれども、はい、うん、この Nowcast っていう言葉、うん、聞き慣れないかもしれないんですけど、そうですね、まあもうでも読んで字のごとく、うん、Now をキャストするっていうだけの話ね。はい。まあ確かにそれ以上のものでもないっていう話ですけど。うん、でもさ、これね、またこれも古い話なんですけど、うん、1985、6年でしたっけね、うん、あの次か、Back to the Future 2ですね。あの、マーティーとドックのあのタイムスリップの、うん、SF 映画で。ですね。まあ、本当に我々世代からすると最初に見たハリウッド映画。そうですね。的なものですよね、おそらく、ね。すごいワクワクした映画の一つですよね、はいはい、あれはね。そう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 。未来を見えるっていう、ね。未来。で、あそこで、ドクが、未来のドクが、あと5秒で雨が止むみたいなシーンがあると思うんですよ。うん、あ、はいはいはい。ありました、ありました。うん。ね、あれすげえって思ってたんですけど、うん、子供の頃、あの、天気好きとしては。うん、でも、今、それこそ、ナウキャストとかだと、あと何分で雨止みますみたいな通知っていうのが、それこそね、あの、アップルウォッチなんかにも来るようになっていて、うん、ちょっと近い世界になってきたんじゃないかな、みたいな。そういえば、そうですね。何時頃から降り始めますとかって出ますよね。出ますよね。なんか、11時52分から雨ですみたいな。そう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 、雨雲がそれこそ近づいていて、みたいなのがちゃんと来て、うん、この辺で降りますよ、みたいなのは確かに、そういえばそうです ね、うん。だからなんかそういうふうに雨雲自体の補足っていうのも、リアルタイムにできるようになってきたし、その数値コンピューターによって、こう、その雨雲がどっちに動いて、どれくらい雨が継続するのか、みたいなところも、シミュレーションするようになったので、うん、そういう形で、ナウキャストというか、ちょい未来ですよね。そうですね。本当に近未来。3時間スパンとかではなくて、10分とか5分とかっていう単位で、雨が降る降らないっていうのが分かるようになってきてますね。今なんかね、デモの画面とかスクリーンショット見ると、本当もうすぐ降り出しそうとか、で、そうそうそう、降水量がどのぐらい降りそうとかっていうのが、うんうん、まあ、パッて見て分かるようになってるっていうのは、うん、すごい時代ですね。気象のあれっていうのは、ね、観測っていうのは、太郎さんはね、気象大好きなんですよね、はい、そうなんですよ。気象予報士の学科試験はね、うん、受かったので、大体のことは分かるんですけれども、ガチでじゃないですか、それもガチの人じゃないですか。高校生の時にね、受かりました。あ、そうなんそうですよ、はい、で、なので気象大好きなんですけど、はい、僕も気象は好きなんですよ。全然勉強とかはしてないんですけど、うん、天気予報とか天気図とか見るの面白いじゃないですか。うん、単純になんかそういうなんか動きがあって、ね、うん、あ、これとこれがこうなるとこうなるんだみたいなのっていうのは、なんか天気予報を見てるだけでもすごい面白いんで、僕も好きなんですけど、さすがに太郎さんみたいにその学科試験受けても合格できるレベルではないですけど。いや。でも面白いですよね。この気象のあれってね、すごい。で、特に最近やっぱり、気象の新しいイベントとかっていうのもすごいたくさん、うん、出てきていて、例えば、ね、今日明日から大気の川
みたいな表現が出てきてると思うんですけれども、はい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 ね、うん、でも昔からその湿舌っていう湿った舌って書く、うん、あのビヨーンと南の海上から湿った空気が下の、はい、下上に流れ込んだりする状況があって、僕今日調べててこれ大気の川と湿舌って何が違うんやと思って調べていたら、うん、大気の川ってのは上空の水蒸気量がいっぱいになって上空まで水蒸気量がいっぱいになってる状況で、で、大気の川っていうのはなんか、下層の強風で、水蒸気が供給され続けるみたいな。あ、なるほど。そういう現象だそうです。はい。だから、違う。でね、天気って垂直構図、垂直に見ないといけない部分と、はいはいはい、広い横で見ないといけない部分っていうのがあって、だからすごい、なんか 3D で、3D ですよね、そう。空気を見ないといけないっていう面白い世界で。面白いですよね。だからその、うん、なんでその、要は、だから上空と、下で地上でその全然違う風が流れてて、で結局それがぶつかると雲ができてって単純に言うと、それでいきなり大雨が降ったりとかっていう、まあ夕立のね発生のメカニズムなんてのは結構そういうので、そう気温の差ですよね、その差がすごい大きいと、なんかあと空気の流れとかいうものが関係してくるんですけれども、なんかで実は僕このキャリアを始めた最初の取材先がなんとウェザーニュースだったんです、うん、あ幕張まで行って取材させてもらって、今もね幕張にありますけど、はい、そうですあそこで行ったんですね。そうあ羨ましい、俺行ってみたいっすよ、めっちゃ行ってみたい、あそこそう、なのでまあそうなんですよ。だからでその時はそのウェザーニュースの会員がお天気投稿をするっていうところを携帯電話でできるようになったよっていう話で、実は継続的に取材してて、最初は i モードで情報提供するだけだったんだけど、だんだんそのカメラ付き携帯ができてきたんで、こう、なんか、空の写真を送ってくれるようになると、今度その専門家が見ると、いろんな、なんでしょうね、こう、現象っていうのが画像情報でもわかるというふうになって、結構そういう意味では、こう、なんていうんですか、めちゃめちゃその局地的な気象の精度っていうのを高めるのにすごい役立ったみたいな話を、うん、聞いたことがあって、それはすごいですよね、うん、全国にその会員の人がいればそのところどころで起きる気象情報を記録して送ってくれるわけじゃないですか、ものすごいデータですよね、それってね。そうなんですよ、それはすごいよなと思う。今までその取れてなかったデータが、うん、しかも最初の頃は月に100円払ってくださってる会員の皆さんが送ってくださるっていう、自分のパケ代使って送るっていう、月額払ってでも送るんですよ、だってすごいですよね、それね払ってる人からもらうことで情報の精度がめちゃめちゃ高かったっていう話を最初にしていて、なるほどね、面白い現象ですよね。うん、それはそうかもしれないですよね。なんか、その人たちも使命感みたいなのも多分あって、送る人たちもね、うんうんうん、なんか、あ、こういう面白いのは、ね、その雲の形とかってもあるじゃないですか。こういう雲が出たら、なんか明日の天気がこうなるみたいなのもあったりするから、ね、うん、なんかそういうのはすごいですね。でもウェザーニュースで僕はびっくりしたの。この会社は何で儲けてるんだろうみたいな話、テーマで、なんかテレビがあって、テレビの番組でやった時に、結構大きい話としては海運ですね。そうですね、船のあれの天気とかっていうのを売るっていうのは非常に大きいですよね。そうなんですよ。でなんかもともと先代の石橋さんっていう社長はだからもうこれあれだ、19年前に取材に行ってますね。そういえば最初の仕事なんで。もうその、まだ先代、生きていらっしゃった時に、話を伺ってたんですけど、海運事故が起きた時に、どうやったら防げるんだろうっていうふうに考えて、いわゆる商業気象ですね。民間気象で、民間向けの天気予報っていうのは解禁されてなかったんですけれども、その海とかに、で、海の安全をどう、守るか、どう航行安全にするかっていうところが、うん、まあ、なんていうか、こう、ビジネス向けの気象サービスっていうことで最初始まっていったんですよね。うん、で、今では航空分野なんかでも、空港とか飛行機会社とかっていうのも契約をしていて、はいはいはい、で、やっぱり飛行機会社の方が如実で、
あの、風の動きをちゃんと、ね、風の動き、うん、察知できるかどうかで燃費が本当に何十パーセントって変わっちゃうんですよね。うん、結局、追い風なのか向かい風なのかで、そう、向かい風だとその風の分、さらにこう、遅くなったり。出力上げなきゃいけないし、みたいなことですね。そうそうそう。うん、やっぱそういうところで、あの、いわゆる B2B の気象サービスっていうので、やってきたんですけど、その気象予報士の制度ができて、民間企業が民、あの、一般向けに気象予報ができるようになって、ちょうど i モードも始まってと、うん、いろんなタイミングもあって、まあ、携帯電話向けにサービスを始めたっていうのが経緯だったんですけど、ね。でも今考えれば不思議ですよね。うん、昔は気象庁しか天気予報を言ってはいけなかったっていう時代があったってことなんですよね。そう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 。今は民間の人がそういうのができるようになったけど。そう、その気象予報士のあれがない前は、本当そうだったね。気象庁発表のやつをテレビで言っていたっていうあれだっただけだったんですよね。で、多分、ウェザーニュースに行ったのがその2005年ぐらいの取材なんですけど、うん、そこから多分ね、7年前ぐらいかな、さらに。大学、じゃ高校生の時だ、うん。TBS のお天気ルームに行かせてもらったことがあったんですよ、実は。すげえ。森田さんが、放送で解説してる横で、ちょっと裏から見させてもらって、で、その、当時の数値予報を、入れ始めたんですけど、なんかどうやって表現したら分かりやすいかな、みたいな話を、高校生の僕になんかと会話をして、くださって、森田さんと喋ったことあるんですか？すげえ。羨ましい、それ。そんなこともありましたね。はい、でもなんか、気象のあれってのは本当面白いですよね。これはなんか見ててずっと飽きないというか。飽きない。なんかその、まあ今ね、特に、線状降水帯とかっていう新しい用語も出てきて、はいはいはい、まあ今日、ね、今日というかね、そう、今日も鹿児島、ね、鹿児島の方ではすごい大きな雨になって被害も出てるっていうところで、ね、はい、でも、うん、昔にはなかったちょっと気象の動きとか、まあ一番被害がひどかったのは広島の洪水の時に多分一番最初になんかそういうのがあったと思うんですけど、なんかそれを思うと、うん、それもまたその時代によっていろんな気象状況って新たに加わってくるというか、うん、また自然のね、あれだからわからないところってまだ未だに多くて、みたいなのが、うん。またそこもなんか少し魅力的かなというか、まだ全然解明されてない、ね、分野で、それをみんなが必死になって、今も研究を重ねてるっていうのがね、すごい、すごい世界だなと思いながら。あ、今、グレーシェ・グレーさんが、ね、太郎さん、気象予報士の試験ってどんな問題が難しいんですか？僕受けてて当時思ったのはやっぱり熱力学とか物理学の問題なので、まあ、気象っていう空気と熱とエネルギー量とかの話なので、なんかそういうもので計算とかをしないといけなかったりする場面っていうのが出てくるのと、プラス、気象なので特に日本を相手にしてると、日本の地形とか、周辺の海とか、大陸とかの関係とかっていうのも非常に大きな影響があるので、なんかそういうなんか、すごい計算しなきゃいけない部分と、そういう経験的にこうなるっていうパターンの問題を覚えなきゃいけないみたいな。組み合わせ。で、処理していかないといけないっていうのは多分難しいところなのかなと思うんですよね。なんか、いろいろね、この件についていろいろコメントがいっぱいあって、だし巻き卵さんは、いまだにうちの父は NHK の天気予報しか信じませんって。いや、今、でもデータは同じのを見るんですよね。要は気象庁から提供されるデータはそうです。提供されるデータを見て、いろいろまた解析の仕方が違うとかっていうのもあったり、もちろんウェザーニュースあたりは。そう、気象モデルも、海外の気象モデルも参照するような、予報士の方もいらっしゃったりするので、必ずしも気象庁が出してるデータだけで全て判断してるっていうことではなくて、特にウェザーニュースなんかは、独自の予測と、ね、気象庁の予測と、米軍の予測と、欧州のモデルとっていうふうに複数の数値計算のモデルを、一応出してみて、どのルートが、なんかこう、確からしいかな、みたいな。なんか台風の時はそうですよね。すごいいろんな予測モデルが出てて、結構違うんですよね、うんうん、それが。うん、ね、解析の仕方によって、なんかそのコースがやっぱ変わってきたりとかっていうのは結構ある、ね。っていう計算の結果と、だけど、じゃあ今回は大したことないや
っていう風に警戒を緩められちゃっても逆効果なので、伝え方はやっぱり常に難しいですよね。難しいところはありますよね。なんかあったら結構今の場合台風とかは結構強烈なものが日本列島に本当にそのまま来てしまうことも増えたので、ね、いやでもだってさ、今さ、日本のそれこそ四国沖とかで台風に化けたりするじゃないですか。そうなんですよ。昔はさ、いやいやそこそなくて。日本に来るときって、そう。で、このカーブですよ。こうぐーっと回ってきますみたいな、ごめんなさい。ということをやってたのに、なんか四国の南でいきなり台風化して、関東に来るみたいなことが。そう、それはね、今まではなかった。いや、一応、昔は南で、台風に発生で、ちょっと強化されて、まあ、沖縄とか鹿児島のあたりを通ってきて、かすめてね。そう。かすめてきて、で、だんだん弱まってくるんですよ。海水温度が低いから、普通だったら。でも今、その海水温度が上がっちゃってるから、そこでも勢力を増したりしちゃうんですよ。そう。それがちょっと、そう。それが今の、なんか最近のね、気象では大変なとこですよね。そうですね。いや、だからね、有名な、フェーン現象とか、みたいな話も当然出てくるし、最近だとヒートアイランド現象を加味してとかっていうことも考えないといけないし、あとは、なんだろう、まあ、本当に降水は、今は本当に今、水蒸気量に、すごく着目をして、どれくらいの強さで雨が降るのかっていうところまでを予測しようとしてますよね。まだだから人類の力をもってしても事前にその台風を消し去るとかっていうことができないから、なんかね、なんかの力を持って、いやだってあれだけ被害が出るんだったら、ハリケーンとかもそうですけど、本当だったら事前にどかせられないのかとかって思うんですけど、全くそんなレベルのパワーではないっていう。規模がね、1000キロ規模の渦巻きを作らないといけないので、そう難しいですよね。まだまだ人類にはとてもじゃないけど、太刀打ちできない、規模のレベルのエネルギーだっていうのが、それがでも、やっぱ地球ってすごいなと思うんですけど、そういうエネルギーをどんどん作り出すんですよね。今まだ人間が到達できていない、そのエネルギーを。まあ地球回ってますからね。回転エネルギーが。だけでもすごいですよね。そう。で、バタフライエフェクトっていうのもね、すごく有名な話で、ブラジルの蝶の羽ばたきが北京の雨になるみたいな話とかもあって、まあそういうで、結構その初期値、大事なんですよ。何がスタートの地点の数値なのかで、はいはいはい、そこからどういうふうに変化するかの初期値が違っていると、なんか全然結果が全く違う結果になってしまったりするんですけれども、でもそれってめちゃめちゃ細かい空気の動きが初期値になってたりすると、全然こう、それをどうやって予想だにしない動きだったりとか、予測をどこまでそうできるかみたいなのは確かにあります。やっぱり台風の進路と東京で雪が降るかどうかっていうのはやっぱりすごい難しい現象の予測になってますよね。東京の雪はね、南岸低気圧っていうのがね、どこを通るかでも変わるみたいなのがあります。こんなこと言ってるとどんどん時間が過ぎていってしまう。これでもやっとね、そう好きなんで、僕も好きなんでね、飽きないんですよね、こういう話を。今度いい本をお貸しします。そしたら。あ、本当ですか？メソ気象っていう、それこそさっき言ってたような雷雲ができる話とかの、本があるので、ちょっとそれはちょっと読んでみてください。じゃあちょっとまたこれ見ます。はい、次。なんだったら、Kindle で買ってください。Kindle でください。その方がいい。Amazon で買ってください。Amazon で買った方がいい。高いですけど。はい。そうですね。はい。じゃあ次行きましょう。はい、叡王戦ですね。はい。叡王戦。ちょうど今ニュースやってた。藤井八冠がなんと伊藤七段に敗れてしまってですね。はい、タイトル独占が崩れて七冠になりましたという。はい、まあ、それでもあれですけれどもね、甲府市で行われた最終局で、藤井八冠が挑戦者の伊藤七段に敗れることで、この叡王っていうですね、比叡山の叡っていう字ですね。叡王のタイトルを失って、八冠が崩れて今七冠になりましたよと。いうニュースでございましたけど、ね、これちょっと僕ピックアップさせてもらったんですけど、はい、まあ僕ちなみに小学校が囲碁将棋クラブにいまして、あ、僕も囲碁将棋クラブでしたよ。本当ですか、はい、もうだから将棋をたしなんでおりましてですね、まあと言っても全然強くないので、まあ本当に子供が将棋を指してたぐらいな話ですので、そうですそうです、あれ対して詳しくはないんですけど、まあ藤井八冠
が、あの、同い年の伊藤七段に敗れて、またちょっと、あの、失冠したっていうのは、うん、なかなかちょっと、あの、ドラマ的だなという、ね。ドラマチックですね。ドラマチックだな。で、さらに彼ら二人は小学校の時に戦っていてっていう話もあって、その時は、伊藤七段が勝って、藤井くんが大泣きしたと。そう。藤井くんを泣かせた男としてですね、実はすごい有名な。ね、が、ただ、その後、藤井くんは中学生で、あの、棋士になって、そっからすごい活躍するんですけど、伊藤さんはもうちょっと遅れてプロに入る、うんうん。ああ、そうでしたか。なので、ちょっとまた、歩んできた道がまた違うんですよね。で、そこで、また、この、まあ、叡王戦で今度、この前までに2戦ぐらいタイトル戦で伊藤七段と戦ってるんですけど、その時藤井さん圧勝してるんですよ。圧勝してたんだ。そう。で、その中で今回取ったというのは、またちょっと大きいですし、まあ、あと、羽生さんが昔、僕らの時代だと羽生さんじゃないですか。羽生さんが強かった時代で、で、その時も7冠取ったりとかして、やっぱりね、8冠を取り続けるとか、全タイトル取るってのは、いや大変なんだなと、ね。なかなかの。ああ、もうやっぱり、いくら藤井さんとはいえども、うんうん、やっぱこういう時が来るし、まあまだこれが、また来年になって8冠になる可能性もあるんですけど、全部タイトルを防衛して、うんうん、また挑戦者でね、勝てばっていう。いや、でも、これは非常に面白くて、なんか、今、ほとんどの棋士が藤井くんに勝てないぐらい今、すごい充実してたところ、あの、まあ、こういうライバルが出てきたっていうのは非常に大きくて、あと、まあ、今は AI による、あの、分析とかが非常に進んでるのと、見る人にとっても、実は AI で、あの、評価値とかが出るようになったんで、見やすくなったんですよ。昔って、何指してっかもわからないような状態で見てたのとは、大違いで、そう、次に何指すっていう候補手とかが出たりするので、見る方も、なんとなく分かってきて、そう、情報化されて。分かった気で見れるようになるんですよ。分かった気って。そう。気持ちは、だって分かるわけないじゃないですか。そんなもうプロの。まあ、そうですけど。そう。でも、AI だと、なんでこれ刺さないのみたいなのが出てくるわけじゃないですか。でも、人間の勝負をやってるっていうのが、そこが面白いところで。面白いですね。やっぱ人間、やっぱいろんなことを考えて極限の状態になると、あれっていう手を見逃したりとかっていうのが発生するのがやっぱ人間同士が指している将棋のやっぱ面白さかなっていうような気がするのでね。なんかそれを見るとなんか AI ですごいみんな気力が上がって、その中になんか人間味がすごい出てるのが僕の中でちょっと今将棋界非常に面白いなと思って。熱いですね。人の、そう。人のなんか浮き沈みっていうか気持ちのあれで、その勝負が決まってしまったりとかっていうのがあるので、なんか前にね、あったんですよ。なんか本当に、いや、このまんまいけば本当勝利っていう AI ではそういう予測が出てるのに、本当になんでこんなミスするのみたいな、一流のプロがそういうことをしてしまうんだよね。で、その後本人は気づいて頭を抱えるみたいなのもあったりありましたね。ありましたね。そういうのを見ると、やっぱりそれは人がやってる面白さというか、なんかそこになんか AI だけの将棋ではちょっと味わえないなんかその人間臭さみたいなのが、やっぱそこが面白いなと思って。ちょっと ね、将棋はね、最近見ててすごい面白いんですよね。こういうスターも。でもこれは、あれですよね。うん、将棋も NVIDIA 関連銘柄ですよね。関連銘柄 AMD とか、NVIDIA とか。そう。藤井君は、だってもう AMD の、AMD だ。ライゼンの CPU。ライゼン。あの、彼は自分でパソコンを組み立ててやってますからね。ね、自作。自作 PC で。ガチなんだよね。そう。ガチなんですよ。めちゃめちゃ詳しいんですよ。で、それでなんかで、スポンサーになったりとかっていうのもあったので、まあ、なんか将棋ってもう今やそういう時代というか、感覚だけでやる時代でもちろんないですし、ね、データと、そう、AI によるなんかやっぱりそういうね、深い、より深いあの思考が求められるようなものになってるから、これもまたなんかすごい。さっきのさ、天気の話もそうかもしれないですけど、うん、なんかそういう、だんだんこう、個人が自分のモデル、そのシミュレーションモデルとか、AI とかっていうのをやっぱり持って育てて、
それでこう秘伝のタレみたいなモデルにどんどん自分が仕上げていってそれでなんかそのいろんなものをことを判断するみたいな時代になるのかもしれないな。まあでもそういうこともあり得るかもしれないですよね。そうそうそう、俺もそれは思う、うん。あ、で、だし巻き卵さんがもういい加減勝負飯は取り上げなくてもいいです。でも藤井くんがおやつ食べるとそのおやつ売り切れるんですよ。売り切れる。そう、経済効果めっちゃあるんですよ。そういう意味では。そうね、でもやっぱりそれって結構あの将棋界を盛り上げるためにも結構大事だったりして、うんうんうん、やっぱみんなにそのとっつきやすくなる。やっぱさ、それで藤屋さんがさ、ね、スポンサーになるとかって、はいはい、お菓子になるとかってなるとやっぱそれだけ影響力あるってことなんですよね。いやそうですよね。やっぱ藤井くんが休憩時間にケーキを食べてて何のケーキを食べてたかニュースになるっていうんだからまあそれもすごいよねとか思ってね。なんでだって甲府なのにシャトレーゼじゃなかったんだね。そうですね。そういう問題じゃないか。そういう問題。やっぱ、ね、そういう問題じゃない。あの、やっぱ、その、規制のそういう、タイトル戦ってのはいろんな場所に行くんでね、どうしても。うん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 、その土地柄のいいもの。で、さらに、今回の、要は、多いお茶がスポンサーだったら、やっぱりそう多いお茶だし、うんうん、みたいなことがいろいろあるんでね、スポンサー柄も、ね。そうですね。そうですよね。いやでもちょっとそう多いお茶ねこれ手元にあるんですけど、あちょっとあれシリコンバレーでは、はい、多いお茶がちゃんと Google とかもさ冷蔵庫に入ってんだよ多いお茶濃い味まであれはいはいはい、あどうぞどうぞ、うん、いやあれ いきなりすごい広まりましたよね、うん、そうで僕これが広まった瞬間アメリカにいたんでめちゃめちゃ面白かったんですけど、はい、実はアメリカにはアリゾナっていうシロップが入った緑茶の缶しかなかったの、この多いお茶がちゃんと出てくるまで。そう、日本人は絶対飲めないの、ま、あの甘すぎて、甘すぎて、はいはいはい、そうそう、でだからこの渋いお茶とかっていうのがペットボトルに入って売られてて、ごくごくこれを飲むとかってもうアメリカ人にとっては狂気の沙汰だったわけですよ。苦くて飲めねえ。苦くて飲めねえ。濃い味じゃなくてもですよ。普通の緑のやつ。はいはい、普通のやつでもね。うん、そう。そこで伊藤園 USA の当時のご担当の方が考えて、これどうやったらシリコンバレーで流行らせられっかなと。で、お茶をお茶として売ろうとしても、紅茶とかコーヒーとかね、競合がいっぱいあるんで、ダメだということで、よっしゃ、ここはカリフォルニアの健康志向の奴らを一丁、こう、捕まえて、こういう風に仕掛けようとしてる。で、あなた方プログラマーね、日本人も一緒で、こう、ブラックな働き方してるわけですよ。世の中にガーッとコード書いたりとかして。で、そのお供って言ったら何かって言ったら、もうやっぱりレッドブルとかモンスターとかのエナジードリンクなんですよ。はい、健康志向のカリフォルニアの皆さん、あなた。そんなね、ケミカルバリバリお砂糖バッチリの、で決めるような、そういうエナジードリンクを飲むか、うん、多いお茶、ね、自然のナチュラルなもので、ビタミン C、カテキン、あとカフェインが取れる、うん、お砂糖も入ってない、これを飲むか、さあどっちっていうふうに、お茶とかコーヒーではなくて、エナジードリンクと多いお茶っていう比較をしたんですよ。なるほど。あ、それは、うん、それは確かにね、説得力が全然違うというか。うぶっちゃけエナジードリンクもうまいうまいって飲むもんじゃなかったじゃないですか。とりあえず気合を入れるために飲んでましたよね、あんなね。本当に。美味しくないもの同士って言うと失礼だけど、その、味で飲むわけじゃなくて、機能性で飲むもの同士で比べたら、あ、じゃあナチュラルな方がいいよね。なるほど。っていう風になって、ね、エンジニアが飲み始めて、今だいたい1日 Google の中でもね、5000本から1万本ぐらい消費されるぐらいまで伸びてるということなんですけれどもね。それは確かにうまかったですね。コーヒーとかとやってたら勝てなかったですよね。そう、どう考えてもね。そうなんですよ。そうそうそう。そうか。エナジードリンク美味しい。エナジードリンク美味しい。いや、僕も確かに、モンスターのピンクのやつは、あれは美味しい。確かに。あれって最初さちょっと美味しいんですよ。でもあれを飲み続けるかと言われるとちょっともうきつくな
ってきちゃうんですよ。でたまに飲むのは美味しいんですよ。俺も。だから別にいいんですけど。そうそうそう。いや、ピンクモンスターうまいと思うけどな。いや、でもあれを飲むとなんか、いや、なんか元気出た気がするんですけど、なんか、うん、やっちゃいけないことをやってる気もする。あれは元気の前借りですか前借りですよね。多分ね。だから、そうそう。あ、でもね、それで一気になんか日本でもすごいニュースになってて、多いお茶がすごいシリコンバレーで飲まれてるみたいな。うん、あの、でっかい、多いお茶のさ、あの、なんか、あの、かき割りみたいな、こういうの、ね。そう、こうやってね。みんながやってるっていうのはね。やってるって、ね。あの、すごい盛り上がったのをね。盛り上がってました、ね。へえ、アメリカ人多いお茶飲むんだって思いながら俺は見てたんですよ。そこの裏にはマーケティング、うん、だからこれさ、アメリカシリコンバレーってイノベーションだって言って、うん、みんなテクノロジーでイノベーションってイメージがあるんだけど、イノベーションってつまり人の行動がまるっきり変わっちゃうことで、うん、多いお茶はテクノロジー関係なくマーケティングでアメリカ人に苦いお茶を飲ませるようにしたっていう、こういうすごい面白いストーリーで、これは事例としては相当面白いですよね。いや相当面白い、うん、しょっちゅう大学なんかでも話してる話なんですけど、うん、すごい大成功の事例という、いや本当そうですよ、うん、というそういう多いお茶の話になりました次行きましょうか。次行きましょう。はい。続いてはですね、政府が、はい、デジタル認証アプリを公開、うん、マイナーカードのオンライン認証機能を民間に無償開放しましたというニュースでございますね。まあ、本人確認が必要なマイナンバーカードの証明書読み取り機能を共通アプリ化しましたと。なので、API で呼び出してあげるだけで、マイナンバーを使った本人確認というのを安価に実装できますよ。そして認証コストは無償でできますという仕組みですね。だから、なんかメンバーシップサービスで本人確認したいよっていうような、あの、こととか EC サイトで買うときに、とか証券会社のサービスでか、あの、なんか発注するときに、こう、本人確認を必須にするみたいなルールにしたとしたときに、自社アプリの中に API でそのアプリを呼び出すみたいな形で実装してあげれば本人確認ができるというような、あの話が、はい、出てきましたよと。これ、この、うん。うん、要は、今までその、今すでにマイナーカードを持ってる人って7000万人ぐらいいるらしいんで、もう一気にこれが、例えばこれまあ API なので、で、登録してね、事業者は登録をして API 発行してもらうと使えるようになるっていう仕組みになってるんですけど、7000万もうすでに使えるんで、相当大きいんですよね。で、しかも認証サービスって自分たちで開発したりすると、セキュリティの問題やら、まあいろんな、ものを自分たちで担保しなきゃいけなくなるんで、結構大変なことなんですけど、うんうんうん、これが、いわゆる無償で、で、しかも、みんながすでに、多くの人が持っているものを使えるっていうのは相当大きいなというふうなものを思うんですよね。うんうん、そうですね。なので、まあ、活用事例として挙げられてるのは、まあ、今言ったような EC サイトやネットバンキングのログインとか本人確認。あとは、公共の施設とかシェアリングサービスのオンライン予約なんかでも使えますし、うんうん、あとライブ会場の種類購入の年齢確認、これなんかでも使えますよとだったり、うん、あとは地域アプリの登録とか、まあ、そういったところで、活用することができるんじゃないかという提案をしています。なので、まあ、本当にアプリ内にその API 連携の実装だけすれば、うん、マイナカードの本人確認を扱うことができるようになるっていうことですね。はい。うん、もちろんこれ、見たら、セキュリティも、名寄せもちゃんとできないようになってるし、うんうん、事業者が何かを持つということもないので、ただで本人確認ができるということなんで、うん、非常に、いやー、デジ庁がいてよかったと。うんね、デジ庁がいい仕事をしてるな、というふうなことを思いますよね。はい。はいはい、まあそんな中、その、次のあれのテーマもちょっとそうなんですよ。で、まあ、これは今日のニュースなんですけれども、うん、今週のニュースで、あれですね、携帯電話の契約に関して、まあ、IC カードでの本人確認っていうものが必須化されますよ、ということで、うん、これ実は結構デジタル庁に批判が集まっていて、マイナーカード持ってない人はどうするんだとかですね、うん、本人確認されるなんてけしからんみたいな、ことが、集まってきてるんですけど、なんでじゃあそういうふうな決定をしたのかっていう背景には、SIM 乗っ取り問題っていうのがあるよ。これは石川つむさんの解説が、うん、Cネットジャパンに載っていたんですけれども、まあ、
な、まあ、このそもそも問題っていうのは、あの本人確認がその偽造マイナカードとか偽造免許証の件面でも本人確認ってできちゃうんですよね、うん、今までの運用だと。で、そうすると問題になるのは、その SIM を再発行して、その電話番号で SIM を再発行してもらうみたいな時に、電話番号忘れたらなんだって言って、その本人確認書類を出して、再発行してもらうと、その元々使ってた人の SIM が、あの別の SIM に書き換わって元々の SIM は使えなくなっちゃうんですよ。そうすると電話番号に紐づいていた、例えば銀行のあの二段階認証とか、Apple ID とか、全部そういったものが、うん、あの乗っ取られてしまうっていうことが起きていて、でこれは非常にですね、問題になり始めていたところだったんですね。だ結局今携帯電話にいろんな情報が乗っかってきて、今度マイナーバーカードが乗っかってくると、うん、ね、いうことになった時に SIM やられちゃうと、クレカから何から全部いかれちゃうと。でそのために iPhone の上ではマイナンバーカードを読み出すときにはとか、クレジットカードを使うときにはということで生体認証が組み合わさってるんですけれども、そうじゃない、単なる SMS の二段階認証でロックされてるだけのものだったら、あのその SIM カードを乗っ取られた瞬間にサービス開けられちゃうことになるんですよ。全部やられちゃいますからね。大丈夫です。二段階認証ってなんかすごい安全なように見えるんですけど、1個突破されると全部やられちゃうんで、全部いかれちゃうので全部いかれちゃうんで、やっぱりね、これこの認証方法がすごい正しいかどうかっていうのはまた全然別の話なんですよね、うん、そうなんですよね。なので、まあそういったことが、その券面だけの確認で、そういった携帯電話の手続きがなされてしまうことによって、まあ、そういった SIM 乗っ取りみたいな問題が顕在化していたので、そこに対してうん、IC チップでの本人確認認証というのを取りましょうというような、あの仕組みを入れていくということが、まあ今言われてますね。まあ今後やっぱりそうやっていかないと、ちょっとやっぱりそのまあみんな持ってるとはいえ、じゃあ券面だけの確認っていうのはやっぱりそういう非常に危険だと思う。それは偽造はできるじゃないですか。だって普通に券を偽造することは多分もう物理的なものなんでできちゃうとは思うので、そう、人がそれを見抜けるとはちょっと思えないので、のね、一般の人が見抜けるとは思えないので、うんうんうん、じゃあそれどうしたかって言ったら、やっぱ IC チップ、まあ今免許証にもね IC チップ入ってるので、まあそういうのを使ってやっぱり認証をかけるっていうのがいいんじゃないかなとは思うので、うん、確かに今までに比べるとちょっと面倒くさくなったりとか、うんうん、なんかまあややこしかったりはするかもしれないんですけど、まあいろんな人の情報を守るためにはこのぐらいの不便はちょっとしなきゃダメなんじゃないかなと、うん、そのぐらいなんか今その詐欺の、巧妙さは増してるし、でしかも被害金額がちょっと尋常じゃないことにはなってるんで、それで結局それがいわゆる反社のところに流れてしまったりするっていうのはやっぱりそれは良くないことなので、まあ多少の不便は被って、でもなんかこういうの安心の方に振った方がいいのかなというふうなものは思いますね。だから、まあ、そういう意味ではあのアプリで認証もそうですけど、いろんなところで認証できる、で安価で認証できる機械が入ってくる、うんうん、まあなんかそれをハッキングされたらって言われるんですけど、それをハッキングするやつは相当すごいやつなので、まあそこをやらなくても違うところをやると思うので、うん、そこじゃないと思うんですよね。うん、はい、ここら辺はセキュリティの話なのでね、うん、どうしてもなんか、まあ今ほら、それこそパスワードを使わないっていうのがだんだん主流の、iPhone とかパスキーとかになってきたじゃないですか。そうですね、パスキー。パスワードも結構すごい脆弱性の多い認証方法なので、だんだんそういう意味ではなくなっていくんじゃないかな。そうですね。だからより精度の高い生体認証と、うん、そういった認証トークンの組み合わせみたいな形にして、うん、その生体認証が通ったらログインできますみたいな形になっていくと、うん、まあ、利便性とセキュリティを両立よりし続けることができるんじゃないかっていうアイデアだと思うんですけれども、ガラちゃんさんがね、高裁認証って iPhone 乗らないんですかっていう話が出ていて、あれですね、ビジョンプロの場合はオプティック ID、オプティック ID っていうのが出てきて、まあ、その類するものが入ってるんですけれどもね、
結構あれもカメラ4つぐらいで撮ってるんですよね、両目の交際をね。なかなかあの高級な認証方法になってて、うん、iPhone だとどうなんだろうっていうところがね、ありますけれども、ね。まあ、Face ID でも相当あれですけどね。相当あのセキュリティ的には硬いとは思うんで。うん、でもほら、ちなみに、うん、ザタッチがさ、双子の場合突破できた。突破できちゃうから。まあでも今に、あの、まあアップルの話で言えば、タッチ ID と、はい、フェイス ID と、そしてオプティック ID っていうのが、一応、うん、あの、生体認証として、載って、はい、だ俺、いつもね、疑問に思ってることがあるんですよ。アップルデバイスの中で。はい、いつも、例えば再起動すると、パスコード入れろって言われるじゃないですか。うん、いやいや、ちょっと待ってくれと。あれも生体認証じゃないと本当はなんかあれだってね、危ないんじゃないかって、ね、俺思うんですけど、Mac もそうだし、iPhone とかもそうだと思うんですけど、再起動の時は必ずパスコードを入れてから、さらに多分、生体認証とかをかけるとかそういうあれだと思うんですけど。でも多分中の、例えば、あの、クレジットカードを Apple Pay で使うとか、App Store に、のアプリを買うとかっていうのは結局そこで生体認証がかかるんですよね。生体認証かかるんですけどね、うん、そうかかるんですけど、なんか最初にパスコードかとか思いながらいつも入れてて、ね、そうですね、まあ、絶対パスコード入れたら、まあ、そう、うん、だからそこの部分もセキュアにしてるのか、最初の要は個人認証の部分、うんうんうん、だからなんかそれもなんかでも、いや生体認証にならないのかなってのはずっと疑問に思ってることで、なんかそこはなんか、なんかハードルがあるのかなとかいうのはちょっと疑問に思ってるんですよね。うん、誰か聞きたいなと思って、セキュリティの問題が、そうそうそう、誰かに聞きたいなって、そういう詳しい人いないのかなと思って。まあ、でもそもそも、なんか主従関係が若干前後しちゃってて、うん、パスコードを簡略化するのが生体認証みたいな。その iPhone に対するログインになるし、そういうヒアルキーになってるからなのかなってちょっと思うんですけどね。吉川太郎さんがパスワードをたまに入力しないと忘れるからって。みんな思い出せよみたいな。なるほど、ね。あれで入れなくなったらもう本当に分鎮ですからね。分鎮化しますからね。はい。そうそうそう。あ、フォーミュラさんが寝てる人の指紋も使えるからね。そう。タッチ ID はね。指紋はね、使えるっちゃ使えちゃうんでね。うん、確かに。だからなんか、あえて変な指で登録しとくかと。小指とかで、そうそうそう。親指人差し指はね。そうそうそう。それはあり得るからな。うん。そう。でも、あのね、Face ID は目を一応開けてないといけないからっていうのがあるんで、ね、すっげえ目開けられたらどうしよう、こうやって、うわって。じゃあでも指が入っちゃうからダメでしょ。そうか、そうか。うん。そうそうそう、まあちょっとセキュリティ絡みはね、やっぱいろんな、まだまだ。あ、でも僕、あれですよ、iPhone のパスコードを、あの、フルキーボードにして、アルファベットも混ぜこぜのやつにしてますよ、やっぱり。じゃあ、まあ普通だと。数字じゃなくて、そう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 。数字じゃないやつにしてますね。うん、まあ、それの方がいいですよね。もうなんか出た時に本当怖いですから、ね。でも、めんどくさいよ。それこそパスコードを入力しようとするときはめんどくさい。そう、本当そうですよね。そうそう。なんか、僕もだから Mac もそうですし、タッチ ID あんだけど、結局最初に、あの、結構、キーボードで、キーボードそう、カタカタってやるじゃないですか。で、あれ、電源抜いたり挿したりしても、パスコードに、じゃなくて、パスワードを入力を求められたりするんで。そうそうそう、求められる。そうそうそう。うん、だから、まあ、そこは何か多分セキュリティの何かがあるんだろうなっていうふうに思うんですけど、ね、そうそう。なんか、重大な何かがあるからそうしてるんだ。タッチ ID を使わせないっていうのがあるんだろうなと思うんですよ。はい。いやみんなつい数字だけにしてしまうっていうね。ねえ、もうわかります、めっちゃ。めんどくさいですよね。そうそう、めんどくさいですよね。足の指で、足の指足の指。登録。普段がめんどくさすぎでしょうね。そう。一時靴下脱いでやんないといけなくなっちゃう。そう、冬とか大変ですよ、もう。なんか、カサカサ。ああ、寒いね、確かに。大変なことになります。はい。はい、という感じでございました。はい、じゃあ次行きましょう。はい、行きましょう。Apple Vision Pro が日本の App Store 利用可能になりましたというニュースで、はい、今までは US の App Store しか Vision Pro では利用できなかったんですけれども、うん、日本の、App Store も、来週の発売に合わせて、ビジョンプロで表示されるようになりましたということで、やっとこう、やっと体験として、いや僕一番嬉しいのが、あの D アニメストアのアプリがダウンロードできるようになったことで、これ iPad 向けにしか用意されてないんですけど、ほとんどのアプリはあの iPad
ット向けにも提供されてるアプリはこうビジョンプロ向けにもほぼ自動的にストアに表示されるようになっているので、ネットフリックスみたいにあえてチェックボックスをエクスポートで外してない人は、あれさ、アップコネクトの画面で外してない人はちゃんとビジョンプロでも動作す、iPad アプリが動作するという形になりましたので、まあ、これ、はい、西田宗近さんがね、X でツイートした、もう、iPad アプリを開発してる人は、絶対それオンにしてくれと。オフにしてる人、要はね、検証ができないからオフにしてる人も多分いらっしゃるとは思うんですけど、結構動くんですよ。ちゃんと。大丈夫です。大丈夫です。フィードバック、もしあったら送りたいので、逆に言うとフィードバックを送りたいから、なんか、ぜひオンにして体験をさせてほしいなというのは本当に思って、そう、ね。そう。本当思う、ね。ほとんどのアプリ、そこまで大きな問題なく動いてるんですよね、iPad、うん。大丈夫だと思いますよ、うん。はい。そう。で、やっぱりアプリでやった方が体験として高いものいっぱいあるんで、特にそういうね、それこそ D アニメとかね、うん、そうですけど、ブラウザーで行ってってやったらすごいめんどくさかったりするんで。サファリ弾かれちゃうんでね、ブラウザーだと D アニメは。うん。だからそういうね、サービス系は特にもう、今回の本当は日本のアップストア、本当オープンしたのは本当ありがたいと思って、うん、これでやっと使えるわ、と思う感じですよね。いちいちアカウントを US に切り替えるってよくなるので、そう、切り替える。はい、アプリ買ったりしやすくなりますね。すごい楽になりました。これ、まあ、来週いよいよ発売ということで、なんか、いや、なんか、一応体験のブースはできるみたいですし、うんうんうん、なんか、やっぱり今、予約が結構埋まってるみたいな話を聞いて、というか、もう今ね、発売日、多分今、体験もできなくなってるんじゃないですかね、多分もう予約の枠が埋まっちゃってるんじゃないかなと思うんですけど、うんうんうん、すごい、まあ、買う、買わないは別としてね、ぜひ皆さんに試していただきたいのがね、そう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 。あ、高速茶屋さんが、善治さんが1代目のビジョンプロは AI 使えないから本気で欲しければ2代目買えって言ってた。まあ今のところそうですよね。アップルインテリジェンスはビジョンプロの話は出てきてないんですよね。ビジョンプロでこそね、使ってほしいのにって思いますけど。そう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 。そうなんですよね。それ、でも M2 チップ搭載してるから、要件は満たしてるんですよね。うん、まあそうですね。そうそうそう。だから後からもしかしたらオンになっても、不思議じゃないけど、まだわかんないですけど、全然。まだそうね。OS のバージョンの方からあるから。そうなんですよ。で、アプリのことを考えると、台数がやっぱ増えてくれないとっていうところが、うん、やっぱり開発者からすると、ね、素晴らしいアプリは作れるんだけど、開発者が、ユーザーが少ないアプリっていうのは、なかなか作ってもインパクトが少ないということなので、うん、まあ、この、なんというか、廉価版みたいな話が今週出てきてますね。そう、出てきてましたね。はい。まあでも、カメラの数減らして外側のディスプレイ、なくせば。なくすぐらいですかね。なんか、それ以外のものなくしちゃうとちょっと体験がなーって感じは。そう。まあでもそれなくすだけで、まあ少しコストっていうか、だいぶ削減できるんじゃないですか、でも多分半額ぐらいは目指してるんじゃないですか、やっぱり廉価版っていうぐらいだから。そう。で、うん、まあまあ、そのぐらいになれば、まあ、少し増えるかなとは思うんですけど ね。なんか、やっぱりね、今60万ぐらいじゃないですか。やっぱりそれは普通の人が買うようなレベルではもうとてもじゃないけどないかな。なんかやっぱり30万でももちろん高いとは思うんですけど、そうなってくると、ちょっと頑張って買おうかなっていう人出てくると思うので、うん、そういう意味では。まあでも、アメリカの金額だとね、半額だと1799ドルとか。そう。それだったらすごいですよね。インパクト大きいですよね。まあ、ね、いいですよね。うん、まあまあまあ、ありだなっていうふうに。なんかあるかなというふうな気がします。うん、今、プロンプロさんがスーパーチャットいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。スーパーチャットありがとうございます。なお、日本のゲーム類は不正や暗く星でビジョンプロを、有効化してないでしょうね。Mac 版でもそうなので。まあ、ゲーム関係は結構、あと体験が非常に重要なので、しっかり検証してないと難しいし。多分問題はコントローラーで。うん、そう。やっぱり、まあまあ、ゲームコントローラーつながるんで、それ使えばいいんですけど、うん、ハンドで、
その iPad とか iPhone の両手使うゲームが今多分できないと思うんですよ。できないですよね。その反応は無理ですもんね。ちょっとそうそうそうその精度が取れないから。だからね、マウス、マジックマウスをサポートしたのも、なんかその辺のインターフェースをもしかしたらクリックでするためなのかなとか。カチカチとやるのかもしれないけど。うん、でもね、面白いのが、あの、あれですよ。バーチャルスクリーンあるじゃないですか、Mac。はいはいはい。あの、あれをやってると、実はあの、マウスとキーボードの連携は効くんですよ。ビジョンプロと Mac の間で。うんうん、だから、うん、Mac のキーボードとマウス、トラックパッド触ってて、ふっとその Mac のバーチャルスクリーンの外にマウスをやっちゃったら、ちゃんとあの iPad と同じように黒いこういう丸。丸がついてきて。こう、空間を動くんですよ。黒い丸が。こうマウスの動きに合わせて。あ、使えるんだ、みたいな。ね、まあその方が意外とね、あの視線入力ちょっとずれるんでね、なんかね、たまにちょっとなんかあのアプリを削除するみたいなところに行っちゃったりしてちょっと焦る時があるんですけどね、そういうのがある。そういえばそう、今ね円安に触れてるんですよ。またさっき来ますね、言いましたけど160円近いんですよ。160円近いですね。超えるかな、突破するかな。でも超えたら一気に行くだろうな、みんな。そう、そう、これ壁だと思うんですよ。売りを張ってるから。そう、そう、そう、そう。でもね、アメリカはね、日本を、あの、黒字で、あの、円安で不当に黒字を、あの、稼いでるって言って、いや、おたくらの金利でしょっていう話。そうそうそう。日本は何もしていないぞ、むしろっていう。そうそうそう。でも、為替操作国として見なされると、ちょっと大変なのでね、そこら辺結構また駆け引きになっちゃうんですね。でもね、為替操作は見なされてないんですけど、うんうん、監視。今のところはそうですよね。はい、そう、今監視のあれになってる。それこそ、何回もやってたら。おたくの金利次第なんですけど。そうそうそう。いや、もう、気に下げりゃいいじゃんって。オタクもそろそろさ、嫌ならさ、そろそろもうやめた方がいいと思いますよみたいな。そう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 。なんか日本も金利をね、もうちょっとしたら多分上げざるを得なくなるので、でもそれでも今アメリカの金利もうちょっと抑えれば多分また落ち着くとは思うんですけど ね思うんですけどね。まあでもまたちょっとどうなるか、ね、日本市場は寝てますからね今ね。我々起きてますけどね。さあどうなるか。あ、突破しましたって。えマジでドル円。え、ちょっと待って、レートレートレート、ドル円今どう。あ、 159.49 ですね今ね。49ドル、もうギリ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 だ。あと50セントか。あと50セント押し切られそうだね。なんかこれ介入仕掛けるかどうかですね、本当に。160円のところでもう一回土曜日の夜に。いやでもあんまり関係ない時にやりますからね、あの人たち、まあね、ロンドンの市場とかでもやりましたからね。まあまあ日本が逆に動いてない時の方がやりやすいっていうのはありますけどね、日本の。そうですね。まあでもちょっとね、あの今後の iPhone の価格とかにも関わってくるので、このいやそうですよ、ドル円についてはもうちょっと160はないって、絶対に。ちょっともうやめてよって感じ、ね。なんかどこら辺が正常かなとかいろんなこと考えるけど、まあでも今のあれだったら本当は120円ぐらいなんだろうなとは思うんですけどね。だとありがたいですけど、そうそう、まあ140円ぐらいまで、どうなんでしょうね、うん、ちょっと戻してほしいですけどね。戻してほしい。ちょっとさすがに160はきついよ、うん、もうそうそう、もうちょっとこれは耐えきれなくなるっていう、ね。耐えられないかな。そう、耐えられなくなるっていうこと。どうだろう。まあでも、あれですよ、日本の企業の輸出企業はボロ儲けですからね、今ね。やばい。すごい利益出ちゃってます、ね。すごい。そう、みんなでも、利益出てるとこ、すごい静かですからね。黙って。そう静かに決算発表して、すごい過去最高利益とか出てるけど、静かにしてますからね。静かにしてますね。そうそう。あんまり言うとまたアメリカに怒られちゃいますからね。そう、叩かれちゃうんでね。まあ日本からもそうですけど、そうそうそう、じゃあ賃上げしろってなるんでね。でもこれ、わからなすぎるんだよな、ね。ねえ、本当にいつまで行くんでしょうかと。はい。ありがとうございました。はい。ということで、はい、今週の、This Week ヘッドラインのコーナーでした。ヘッドラインでした。はい。じゃあ、次、ニューリリースのコーナーですね、はい。そうですね。これはサクサクと参りましょう。これはサクサク行きたい。はい。
思います。じゃあ This Week's New Release のコーナーでございます。はい、まず、ニコンからですね、Z6III が出ました。お、Z6III。はい。まあ、これ、ミドルレンジのモデルですが、価格が40万円ぐらいしますということで、うん、結構、価格でね、結構盛り上がってたというかですね。あ、まあまあ、性能的には結構すごい、フラッグシップを超えるような機能も、搭載されていたりですね、独自の、最新機能を搭載する有効画素数2450万画素のモデル。世界初の部分積層型 CMOS センサーと、Z9、Z8 と同じ画像処理エンジン、うん、Xspeed かな ?7 っていうのを採用したということで、はいはいはい、かなり、性能というスペック的には非常に高いんですけど、うん、まあ、これは、これも円安多分影響してると思うんですけど、40万ぐらいという価格なんで、はい、ミドルレンジで40万なので、まあまあ確かにね。でもこれ動画が強いんですよね。そうそうそうですね、映像制作に応えてくれるということで。はい、まあすごい楽しみ。あとね、電子ビューファインダーもめっちゃいいらしいんで、そうそうそう、あれを覗いたらすごく綺麗だっていう話も聞いてるので、まあこれも話題、やっぱりね、オリンピックイヤー、すごい。本当にカメラの話題が。もう前に、毎週のように我々もこの番組で取り上げてますけど、新しい。新しいですね。そう。来月やっぱりいよいよオリンピックなので、それに向けて本当にすごいなと思って、ね。今年はどうなるんでしょうか、ね。どうなるんでしょう。一応ね、発売日が2024年の7月12日に発売されるということで、うん、まあまあ、ちょうど本当にオリンピックのあたりに出るということ。まあ皆さんちょっと、まあ僕ね、ニコン派でもないので、すごい詳しいわけではないんですけど、でもやっぱカメラ業界は非常に、本当に盛り上がってますね、今年は豊作っていう感じでしたので、はい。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 続いていきたいと思いますが、はい、続いて、アンカーパワーバンク1万ミリアンペアフュージョンビルトイン USB-C ケーブルということで長いんですけど、ね。オプションの名前がいっぱいついてる。フュージョンっていうのはバッテリーと、はい、AC コンセントがくっついてるモデルですね。はい、でですね、はい、今回ですね、なんと、アンカーさんから実は私事前に提供を受けておりまして、こちら箱ですね。はい、はい。ちょっと、取材に行った時に、ちょっと、事前に、提供していただきました。で、実は、実物もちろんあります。お、こんな感じでございます。実物をちょっと見ながら。なんか、あれだね、コンセントが付いてないやつと同じラインなんだけど。そうなんです。で、さっき、太郎さんが言ったように、そのコンセント付いてないものがこちらになってる。ちょっと、あれ、どっちだ、どっちだ、ちっこい方は1万ミリ？これも1万ミリです。これ1万ミリ。で、はいはい、これも1万ミリなんですけど、やっぱりコンセントがある分、ちょっと大きいですよ。ちょっとでかいんだ。なるほど、ね。こうやって見たらいいかな。ちょっと大きいんですけど。本当だ、本当だ。で、うん、これ、でも、これすごいいい。めっちゃいいです。というのも、本当ですか、まあ、もちろんこれ1万ミリなので、iPhone1 回以上充電できるじゃないですか。少なくとも、ね。充電できるの。安心っていうのも。で、例えばスタバ行きます。コンセントあります。ガチャってやったらバッテリー充電されるじゃないですか。で、このバッテリーってすごい便利だし、僕も いつも使ってるんですけど、こいつはバッテリーからになるとただの重りになっちゃうんですね。ああ、まあまあまあ、そうですね。そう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 。でも、こいつって、充電すればまた復活するじゃないですか。で、さらにそのまんま、例えば、そうか、給電、パススルーできるんだ。パススルーできるんで、普通に充電もできるというふうなことを考えると、これもう、で、30ワットなんですよ、出力。出力30ワットじゃあ、MacBook Air とかいけちゃう。MacBook Air がいけちゃうんですよ。で、そうなるとこれ、出張これ1本でいいんじゃないっていう。確かに確かに、ケーブルついてるしね。ホテルに、そう、ケーブルついてるし、ホテルに行って、ホテルにこれもう挿したら使えるじゃないですか。で、一応もちろん USB-C のポートも別で。あるので別にね、もう一本。はい、別にあるので、またこれをもう一個つないでっていうこともできますから、これはね、これはちょっと一番いいんじゃないかと。一番いいんじゃない。まあもちろんこれでもいいんですよ。全然一番で、一日持ってく分にはこれで十分なんですけど、はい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 、やっぱ出張が多いとかは、この人いい。そうですね、うん。あれですよね、今まで 5000mAh モデルはあったんですよね。5000mAh のモデルがあったんですけど、まあそれだと iPhone1 回充電できないぐらいなんですよ。バッテリーとしてちょっと弱いんですね。そういう意味で。なるほど、ね。まあもちろんその分小さいというメリットもあるんですけど、まあこれは1万もあるし、まあ充電、自分で充電できるシーンっていう風なのがあるので、これはね、すごくいいなというふうに、うん。まあだから出張が多い人とか、外で結構仕事をやる人は、これ結構いいんじゃない、うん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 、なんか普通に、
なんか遊びに行ってバッテリーだけあればいいっていう人はこの1万の普通のやつの方がコンパクトなんでいいとは思うんですけど、いいですね、ちょっとこのバリエーションとしてはね、いいんじゃないかなという気がしますね。というのが、はい、昨日ですね、実は、金曜、木曜日か、木曜日に発表になってるんで、ちょっと URL をせっかくなので皆さんにちょっとね、はい、出して。でもこっちのさ、パワーバンクのこのラインは、うん、カラー液晶がついてるじゃないですか。そうですね。ついてこの前紹介してた、ストラップのケーブルがストラップになってる、うん、はい、別付けのストラップになってるやつは、なんか、単なるセグメントの、数字だけだったと思うので。あれもね、ついてますよ。あれもなんか、20%何%って、薄いやつですよね。薄いやつ。数字だけでしょ、あれは。数字だけですね。これもね、そうそうそう。これ出るかな、これ出るかな。これもね、数字だけ。あ、これも数字だけになったんだ。うん、これも数字だけ。なんか多分コンセントついてないやつってもっとなんか円グラフが出ませんでしたか。あ、これね、これは円グラフ出ますね、こっちの。そうだよね、これは、ね、なんかもうこの円グラフの表示がすごい可愛くて好きだなと思って。ああ、なるほどね、これは確かに円グラフが出る、うんうん、でこれはもうパーセンテージだけが出るやつ。はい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 、はい、こういうですね。あ、高速千早さん、1万ミリのバッテリーで iPhone 充電するときって損失率どれくらいなのってことなんですけど、うん、iPhone 自体はだいたい3800万ないか、うん、3500か3200とかぐらいになってきていて、なんか数字だけ見ると3回分いけるのかなみたいになるんですけど、バッテリー全般、車も携帯もそうなんですけど、やっぱり90から100に上げるまでに電力がやっぱりすごいかかるんですよね、スピードが遅くなったりとか。なので多分 75% から 80% ぐらいまでの充電だったら3回いけると思うんですね。はい。そうですね。だから、損失率、20% ぐらいは損失するのかな、そういう意味ではね。損失率ってことで言うと、まあ、そのぐらいなので、まあ、だから、バッテリーフル充電で2回ちょっとぐらいだと思うので、これ自身は、この1万とかで。フルだとね。フルだと。そうそうそう。だから、ね、フルにしないでいいんじゃないかな。そう、8割ぐらいで止めちゃった方がいいんじゃないかなと思う。外でこういうバッテリーをそうやってるときって、そう、100にする必要がないような気がする。うん、ないないないと思いますね。家で100にすればいいだけの話だと思うんですよね。そうそうそう。その使い方の方がね、非常にいいかなという。はい。気はしますね。はい。というのがアンカーパワーバンクの、はい、これ新製品でございました、はい。もし皆さん興味があったら買ってみてください。そしてもう一つちょっとアンカーからロボット掃除機の最上位モデルっていうのが出ましてですね。ユーフィーロボット、なんて読むんだこれ。バキュームですね。バキュームオムニ S1 プロという。で、これ実は僕、製品実は見てきたんですよ。で、新しいです。ちょっと URL を皆さんにこれ、またこちらも渡しますけど、これね。これまた20万ぐらいするの？20万ぐらいします。が、この機能だと、他のメーカーさん、3、40万ぐらいするものらしいです。そうの？うん。ロボット掃除機。全部乗せっていう、いわゆる、今のロボット掃除機の中では全部乗せっていう、まあ、掃除、床の拭き、水拭きもできる。水拭き、うん、はい。で、水拭きできるし、水、これがすごいのが、水拭いてるものからすぐに洗浄するんですよ。要は、汚れたまんままた別のとこを拭くと、汚れたやつが、ね。ああ、まあ、汚くなっちゃうからね。汚くなっちゃう。だから、三木谷さんが、椅子の下を拭いたやつで、座面を拭いていたって。座面も拭いてて。で、話題になったんですけど、まあ、ああいうのじゃなくて、常に洗って、綺麗な状態である。で、あと、水タンクが、しっかり除菌をするみたいなのがあったり。オゾン水になったのかな？オゾン水。それが結構、要は、汚れた水をそのまま放っとくと汚いから匂いがするじゃないですか。で、それ結構問題だったらしいんですけど、やっぱこの最上位機種にはそういうのもちゃんと匂いがしないように。で、水の取り替えも極力少ないようにとか、あとこれ縦型なんですよ。クレードルというか。で、場所を取りづらい。要は、なんていうんですか、大体前のやつって横に広いやつが多かったんですよ。タンクを積んでたりするので。うんうん、そうですよね。で、そうすると、場所横の幅取っちゃうじゃないですか。で、あと、水のタンクを抜くときに、
結構よいしょって持ち上げなきゃいけなかったんですけど、今回一番上に水のタンクがあるんで持ち上げやすいとかっていうのもあったりして、ね、結構この、機能的なものとデザイン的なものをちょっと両立したというようなのが今回のモデルで、うんうんうん、まあ20万って言ったら高いんですけど、あの、うん、まあ、うちに導入するかと言われるとなかなか厳しいものあるんですけど、結構そういうオールマイティで、あとね、なんかね、これね、センサーみたいなのがすごい、あの、立体的に部屋を捉えるようになってるから、あの、やっぱりその物が置いてあってもその周りをしっかりね、あの、掃除してくれるとかというのがあったりですけど、うん、まあ、なんか、すごいモデルが出たぞということで、これなんかちょっと、あの、実際デモ機も見ましたけど、すごい良かった。なんかね、ゴリさんが買うとか言ってた。買ったんじゃない買ったんじゃなかったな買ったのかないやー、広い家に住んでらっしゃるですね。そう、うちはね、あのね、そんなに活躍するほど広い家じゃないから。2、3周したら終わりぐらいの広さしかないので。そう、あんまり活躍し、一応僕ね、ロボット掃除機使ってるんですよ。ユーフィーのやつ使ってるんですよ。ああ。そう、使ってる。便利に使ってるんですけど、ここまでの機能はまだいらない。そうね。あとちょっと、おバカな、モデルを使ってると、なんか、おバカなだけに丁寧にやってくれてる感じがする。そうそうそう。だから、この新しいモデルは、掃除時間短いんですって。ああ、やっぱり。地図の作り方がすごく効率的になって、そう、短くなったっていう話もしてます。やっぱそうすると電力。床の水拭きは夏場とか、いいですね。やっぱベタベタするじゃないですか。そうそうそう。絶対汗でベタベタするから、そういうのはいいなとは思いますけど、うん、まあ自分で今んとこやるかな。自分で三木谷流でやります、ね、クイックルワイパーでやるかな。あ、クイックルワイパーそうそう、はい、まあもうちょっと稼いだらこういうの導入してみたいなっていうふうな。その前に広い家に引っ越さない。広い家に、そう広い家に引っ越してから。広い家に引っ越さないとダメです。やっぱ、はい、憧れですよね、そういうところが。そうですね、まあ、ね、広い家があったらいいな。はい、ということで、はい、次行きたいと思います。はい、次、 WebOS 搭載の LG マイビュースマートモニターシリーズ計7モデルが7月上旬から全国の、うん、販売店で発売と。LG が、はい、PC 不要で Netflix などが視聴できる、モニターというのを出した。モニター、ね。テレビじゃないんですね。うん、だからチューナーはついてない。チューナーついてない。あ、そうだ。だけど、ネットにつながって、ウェブ経由のストリーミングが見られると。最近ちょっと流行りですね。流行りです。ね、で、色もポップで、なんか、すごい、うん、可愛らしい雰囲気なんですよね。だから、うん、で、テレビに比べると、ちょっとお安い。価格が、うん、ということが。やっぱね、チューナーって高いみたいですね。うん、普通に、やっぱチューナー搭載すると。チューナーが高いわけじゃないと思うんですけど。チューナーを取ると、やっぱね、高くなっちゃうみたいなんで、世の中、モニターだけにすると非常に安くなるって、なんか不思議な構図がね、やっぱあるんですよ、そういうの。まあでも、うん、ストリーミングしか見ませんみたいな人からすると、うん、このサイズで全然いいし、スマホの画面よりはでかいから、なんかちょっと家に帰ってきて、うん、映像の楽しみが増えるっていうのは、なんかなるほどっていう感じがしますね。なんか今後やっぱ今最近ちょっとテレビ離れみたいなこと言われてますけど、うん、それを考えると、まあ、こういうのは需要が大きいのかなと思う。結局でもみんなスマホで見てる人も動画多いと思うんですけど、ただそれはそれで大画面で見ると大画面で見る楽しさみたいなのってあるじゃないですか、やっぱりね。そういうのがみんな家の中でテレビは置きたくないけどこのぐらいのモニターだったらみたいなのがもしかしたら出てくるのかな。テレビは置きたくないけど。テレビは置きたくないけど。やっぱテレビって結構ちょっと存在感あるからっていう人結構いるんですよね。言うても。だから24インチぐらい、今だって、液晶テレビとかで、ないでしょ、ね、もうでかすぎて。テレビでかいもんね。40インチとか、そう、40以上だから、それを考えると、20何インチって意外といいサイズなのかもしれない。部屋を圧迫しないで、でもちょっと、スマホよりかは大きい画面で見れるみたいな。まあね。そう。いや、でも、なんか、なんていうか、LG は、やっぱりスマホの連携とかっていうのもすごい、うん、機能としてあって、あれですよね、多分、エアプレイ受信できますよね。できると思うんですよね。はい、そう、できる。ね、LG は対応してたりするし、はい、LG はほら、Apple TV も入れてたりとかするじゃないですか。ああ、そうでしたね。Apple TV アプリ入ってますよね。入ってたりもするので、はい、もうだから今、そういう風な感じになってるんですよね。そのテレビで全部、うん。レシーバーですね。そう。そういう感じ、うん、
になってきたので、昔のテレビの、ね、感覚とはちょっと違ってきたのかな、うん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 、安いってのがみんないいんじゃないですか、やっぱね、うん、そういう意味では、ね、安くて画面がでかいっていう方がいい、うん、いいんだろうな。もちろんこれあれですよね、うん、パソコンのモニターとしても使えるわけでしょ。そうだから、ね、いいですよね。HDMI を入力すればね。そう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 、いいですよ、いいですよ。絶対いいな。はい。はい、いや、でもな、液晶有機ELのテレビ、憧れるけどな。そう、欲しいですけどね。僕らの世代、やっぱね、まだね、テレビ欲しいんですよ。テレビ見る。そう、テレビ見るのよ。でもやっぱ、憧れがあるんですよ。あ、やっぱ大きいテレビ憧れます。見れてね、そうそう。それこそさ、今日の夕、ね、土曜日の夜の時間に、細かすぎて伝わらない。あ、モノマネの放送がありますけど。それは見たい、ね、じゃあそれ有機ELの 4K で見るか、みたいな。いいですね。なんか、ね、もうなんか、我々はついにそういうなんか、おじさんっていうことになってきた感じがちょっと、ね、贅沢。おじさんの贅沢。贅沢。そうそうそう。なんか、やっぱ、まだ未だにやっぱ俺もテレビに対してはなんか憧れがあるんですよね。うん、そう、不思議なものはまだまだ。まだ見てますけどね。そうそう。はい、じゃあ次行きたいと思います。はい、次はですね、メタクエストで使えるスタイラス MX リンクが登場。うん、はい、ロジテックから発売される、ね。ロジテックですね。日本ロジクールですけれどもね。うん、ね、これ、発売なんですけど、うん、Apple Pencil Pro さんどうしたみたいな。ね、これ、いや、俺も、いや、なんでこれ、こういうことができないのって思ってるんですけど、すごく。加速度センサー乗ってますので、うん、あと、ハプティックフィードバックも乗ってますので、うん、まあ、似たようなことはできるはずなんですが。なんで 2.02 の開発が間に合ってないのかな、これ、不思議なんだよな。俺、絶対出ると思ってたんですよ、これ正直言って。いや、ハードウェア的にはできるはずですよ。うんうん、ですよね。うん、だから、はい、ちょっと今間に合ってないから、入ってないのかな感じ。いや、ただ、だから、一個問題なのは、ビジョンプロ実際に使って、Apple Pencil Pro も使ってみて、うん、初期値をどこにするかみたいなのをどうやってセットするんだろうっていうのは、なんかちょっと若干疑問。っていうのは、クエストって比較的、その、イマーシブ空間の中にウィンドウをペタペタ並べるではなくて、うんうん、アプリが開いたらほぼ全部イマーシブ空間にしちゃうじゃないですか。はい、そうですね。うん、だけど、ビジョンプロはそういう使い方を想定、基本的にはしてないので、うん、なんかそこの違いもあってどう扱うんだろうみたいなところの、とりあえずメタとロジテックがやるみたいだから様子を見て、身を守って様子を見ているみたいな状態なんじゃないですか。この間のガジェタッチプラじゃなくて忍耐が必要なのかもしれないですからね。ナンモさんが言ってる、待たなきゃいけないっていうところがありますから、できるけどなかなかやる。ハードウェア的にはできるはずよ。できるはずですよね。うん、もう、なんか俺は、Apple Pencil Pro が出た瞬間に、あ、これは、ビジョンプロでの未来が見えたなっていうふうにパッと見た瞬間に思ったので、そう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 。まあちょっと今後期待ですけど、まあでもこれはメタでは使えますからね、そういう。はい。で、6DOF ですね。うん、6自由度、6方向の、モーショントラッキングをできて、なので上下左右前後が取れるということと、うん、あとハプティックで表面を再現するので、表面にペン先が来たら何かフィードバックがあって、ここが表面だよっていうのが分かるみたいな、うん、いやだから Apple Pencil Pro できますけどみたいな、全部その機能入ってますけどもできますよねみたいな、はい、いやそれ本当に不思議、うん、なんか 2.0 でなんでできないんだろうっていう本当に思います。ね、もうそれだったらすぐ買いたいなと思いますけどね。なんかその方が面白いですよね。ね、そうですよね。その空間にこう。いや、だからさ、フリーボード最近さ、この前もゴリ君とばったり会って話してたんだけどさ、やっぱヒロアカ君とかもそうだけど、もうフリーボードで無限メモを自分用に取ると。はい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 。だからゴリさん、あんなにいっぱい目の前にディスプレイがあるのに、さらに iPad Pro も置くと。置きたい。置きたい。ゴリさんちすごいからな。最近インスタでよく出てくるんですよ、ゴリさん。今、インスタ画面に囲まれてるゴリさん。そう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 、そう。あれはあれですごい、羨ましいですけどね。ああいう場所があって、うん、そう、置けるスペースがあるっていうのは非常に羨ましい、ね。いや、だから、やっぱり、ユーフィーの、ね、最上位モデルを使うぐらいの、ぐらいの、やっぱり広い家なんだ。テーマは広い家なんだ。そういうところに、まあ、そうです住まないと。そうなると、ビジョンプロでも、
ね、フリーボードにペンで書きたいなっていう欲求が強いんですけど、うん、絶対そうだと思うんですよね。それが一番便利じゃないですか。で、それをみんなで共有してシェアプレイしてみんなで見てって言ったら、で、しかも、それが、ペルソナで、周りみんな会議してるような感じになって書ければ、そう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 、いやいや、すげえいいじゃんって思うんだけど、なぜっていうふうなのが。でも、だから、うん、やっぱり、その、ビジョンプロの場合、例えば、じゃあ、フリーボードの、こう、グラスウィンドウが目の前にあって、うん、そこに動かしてるだけなのか、そこに書いてるのかって、確かにビジョンプロだと、ビジョン OS だと、どうやって判別するんだろうっていうのが、うん、まあ、確かにわかんないな。ずっとカメラで。握りながら書くだと疲れちゃうしね。いや、場所はカメラで終えるんだけど、その、書いてるのか、るのね、うん、ペンをか、このね、うん、表面に落としてるのかの判別がわかんなくて。だから、画面との今度設置とかっていうのを見るようにするっていう、ね。その距離感そう。って、それ結構大変ですけどね、まあまあ。そう。でもまあ、だからそれを、MX インクでは、うん、そのハプティックで表面についたよっていうのが、うん、検出できてるので、そう。まあ、それを、そういう風にするのか。そのデータ持てますもんね、別にね。画面は、だって上下でこうやって、そうそう。位置情報持ってるから。奥行きのデータが画面のどこにウィンドウあるかわかるので。うん、まあ、だからそれがね。うん、まあ、でもちょっと、未来が見える。まあ、メタからの話ですけど。そういうの、ね。いや、だってさ、今日も大学の授業でさ、一日中ホワイトボードに、ねえ、いろんな文字を書いたりなんだりしてくるわけで、いや、これビジョンプロだったらみんなにそのままコピペしてノートとしてあげられるのにな、みたいな。なんだったらフリーボードごと共有してさ、ね、みんなに書き書きしてもらったら面白いのにな、とか思いながら。そう、本当ですよね。大学でフリーボード使えないんですか？あ、でもこの前、新潟の小学校に取材に行ったら、うん、あの30人の教室でフリーボード全員で1枚のフリーボードに入って、あの、調べ学習してた。うん、いや超すごい。それすごい。先生、神の視点だよね、先生から。神の視点。めっちゃこう、めっちゃこう何、広げて。広げといて、そしたら生徒たちがみんなその思い思いの自分の領域にカキカキしていろんな情報が集まってくるみたいな。いやそう、それ、あの、前に Today at Apple で平岡くんがやったあのセッションかな、の時にも、うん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 、ちょっとやって、言ったことないんですけど、今いる皆さんで20台ぐらいの iPad つないで、フリーボードでちょっとアイデア出しをしましょうと、うん、誰かのセッションだった、ちょっとセッション、平岡君だったかちょっと忘れてたんだけど、それやったときに、フリーボードは平岡君じゃない。かな。で、それやったときに、使えて、全然できてたんですよね、うん、はっきり言って、それ、そのぐらいで。リアルタイムにそのだけの人数が入って、同時に編集して落ちないアプリって、今までなかったんですって、うん、その、そうそう、新潟市、ね、新潟市の公立の小学校を取材した時に先生がおっしゃったのが、いや今まで200本ぐらいアプリ試したんですけど、ないんすよね、みたいな話をしてて、そう、フリーボードやっぱりだからそういう意味では、同時にみんなで書くっていうのよくできてるって言ってましたね。それはすごいし、うん、まあ、逐次その保存もされてるので、まあまあ、そうそうそう、あの、一つ落ちてもまた入り直せば別にそのまま現状戻ってくるから、すごい便利なんですよね、うん。そういう風なのがもうすでにできてるんだから。だからそれがまあ最終的には学校でみんなその、あのね、ネクストギガで iPad 導入したらそういうのもやるってやったら本当にいいのになって思うんですけどね。いろんな使い方できるし、なんかそこはなんか教育の中では非常に大きいね。なんか良さそうですよね。まあそれでビジョンプロができたら本当に一番いいなと。先生はビジョンプロで生徒たちのフリーボードにそう書いていくとかね。ね、面白いかもしれないですけどね。いやでもすげえいいなと思いますね。うん、まあちょっとこういうというニュースでございました。はい。はい、そしてもう一つですね。はい、最後。最後ですね。アップル、ファイナルカットプロのアップデートと iOS 向けにファイナルカットカメラアプリをリリースしたということでございます。うんうんうん、まあ、これは本当に直近でリリースされたものですけど、はい、これ太郎さん、あとツイートで、なんか、レイトスプ、レイトサマーだっけ、レイトスプリングが、レイトスプリングですね。レイトスプリングがいつまでたもんだ、21日の夏至はレイトスプリング。でも確かに夏至なので、
そうか、そうか、ギリギリセーフ。夏至以降がサマーって扱いでいいのかな。本当にギリギリじゃないですか、それでも。日が短くなり始めちゃいますけどっていう。そうですね。ね。一応、でも夏一番、そう、夏至は夏の最高潮みたいな話ではないのかみたいな話あるけど。まあちょっと、ね、そうですね、ずれるっていうのもあると思う、うん。まあまあまあ、なので、そういうことなのかなと思うんですけど、これ、一回さ、iPad で、その、複数台の iPhone をファイナルカットカメラで繋いでっていう実験もやってみたいですよね。やってみたいですね。まだちょっと僕もできてないんで、それでなんか、ちょっと複数カメラで撮ってみたいですよね、普通に。なんかその、マルチカメラで録画して、あれでしょ？やりたい。マルチカムのさ、カメラ選択も記録されていくから、で、最初は撮ってたその、なんだろう、軽いデータだけ、こう、プレビューされていって、うん、で、そのカメラ端末自体にはちゃんとしたフルの、ローが撮れてて、プロレゾが撮れてて、で、こう、順次転送するっていう。だからこの、リバーサイドと同じような仕組みが、ローカルのネットワークで行われるみたいな感じだと思うんですけど。うんうん、これはだからまあファイナルカット結構すごい意欲的な機能をちゃんと入れてきたなと思うんで、うん、多分これダヴィンチリゾルブもこれできるってことが分かったので多分同じようなことできるんでしょうね。ファイナルカットカメラでやるんでしょうね。やるとかって別にでもさ iPad がホストじゃなくてもよくない？そう。なんでこれ Mac でできないんだろう？ Mac じゃダメなの？今んところ多分、そう、なんで iPad の、うん、まあ、プレビューの、でもね、全然別に何の問題制約もないから、普通だったらできるはずなんですけど ね、うん、ね。なんかね、まあ、それは、もしかしたら後で解放されていくのかもしれないですけど、うん、まあ、これはでも、なんか、ファイナルカット最近ちょっといまいちだったので、ニュース的にもなんかあんまり、あんまりちょっとなんか、あれだったんで、そういう意味では、このファイナルカットのアップデートで、マルチカメラが使えるっていうのは結構やっぱ面白いかなっていうふうに思う、うん。これ、ちょっとまだ俺、ファイナルカットのアップデートの情報ちゃんとさらってないんでわかんないですけど、iPad の方アップデートされてるじゃないですか。で、ゆずきさんがね、非常に文句言ったのがね、これ、オフレコ、なんつうの、オフレコ入れられないんですよ。後からナレーションとかを。ファイナルカットの iPad 版は入れられなかったんですよ。で、それが機能が入ってるかどうかをちょっとどっかで見たいなと思って、多分入ってなさそうだけど、要は後からね、ナレーションを吹き込むとかっていうのはよくやる手法なんですけど、それがね、その機能はね、入ってなかったんですよ。今までの iPad 版の。それもなんかね、ちょっとあれですけど。そういうのをいやもう Mac 版と同じ機能ほぼ入れて大丈夫だと思うのにな、って。そうそうそう、そんなこと思いました。はい。はいはい、はい。ということで、This Week's New Release をお届けしてまいりました。もう2時間を回っておりますけどね。やばい。すごいですね。やばい。今日はですね、また、あれですよ、メールが2通来てるんで、あ、ちょっと、じゃあ、メールをちょっと、行きましょうか。したいと思います。はい。はい、お便りありがとうございます。ラジオネーム、だし巻き卵さん、ありがとうございます。ぜひ取り上げていただきたいニュースがあります。うん、東京池袋を拠点とするアニメ専門学校オーケスト、池袋アニメフィルハーモニーの第1回演奏会に出演予定だった高橋洋子さんがポスターに生成 AI が作成されたキャラが起用されたことを理由に出演辞退をされたそうです。アニメに携わってきたものとして感化できなかったとのこと。そしてこの高橋さんの出演はアニメファンの間ではおおむね好意的に受け止められているようです。確かに生成 AI というよりによりあっという間に様々なコンテンツが大量生産されることに危機感を覚えているのはその通りだと思います。ですが近い将来生成 AI が普及するのは 火を見るより明らかで、表現の自由を謳う我が国では規制もままならないと思います。さらには隣の大国から生成 AI によって生み出された大量のコンテンツが押し寄せてくることも、押し寄せてくるでしょうと。そんな状況でアニメ界はゼロ AI を貫き通すつもりなんでしょうか、というよりも貫けるのでしょうか。個人的にはもともと架空の、キャラクターをデザインしてきたアニメ界は生成 AI ととても親和性が高いと感じています。アニメファンの中には生成 AI によって生み出されたコンテンツを、危機する方々も、おられるようですが、40年以上アニメを親しんできた私にははっきり、見分けがつきませんと。見分けがつくならばファンによる非 AI のアニメが守られることも考えられますが、 AI 時代におけるアニメの未来についてお二人のご意見をお聞かせいただけますでしょうか、ということなんですが、はい、これねちょっとね僕ねテーマが2つあってると思ってるんですね。はい、で、まあ、AI が、アニメの中に入っていくかどうかということと、生成 AI が作られた絵に対して、この
学習元は何なのかっていう問題があると思ってるんです。で、結構実は今、アニメの業界とかの方では、その、無断で学習をされてしまうっていうのはちょっと問題になっていて、それが実は結構拒否反応を示しているというか、要は制作者の人が勝手に学習をされてそれっぽい絵が出されてしまうと、その人に対して還元されることがまるでないわけじゃないですか。勝手にやられてるわけで。で、それは盗作に近いという話になってるんですね。で、それはやっぱりダメだろう。僕も思うんですね、うん、やっぱりそれはちゃんとした手続きを踏んで学習をするなりしなきゃいけないと思う、うん、でアニメ界の人はどうやら別に、AI 生成 AI を否定しているようではなさそうな気がする。ただしこの問題が一番大きい、要はやっぱ勝手にその学習させておいて、でそれでなんか要は仕事を取っちゃうに近いことになっちゃうんで、まあそれはちょっと納得いかないよねっていう。うん、そうじゃなくて、まあ、だって、ね、例えば背景を書くとかっていうようなことは、もしかしたらやっぱ生成 AI の方がいいかもしれないけど、人のキャラクターのタッチってやっぱり、今やっぱり人間が書いてたものが非常に大きいことを考えると、うん、まあちょっとそのなんか行き過ぎた感覚っていうのはちょっとあるみたいで、うんうんうん、そこ、ね、いや、だからね、うん、これを考える上ではまずやっぱり白箱っていうアニメを見ていただけると、これ今回は今生成 AI の話をしてるんですけど、うん、ちょうどそのエピソードの中盤ぐらいで第三少女飛行隊っていう架空のアニメをやるんですけど、そこで CG VS 手書きっていう、うん、話が出てくるんですよ。で、そこが、ちょっと、この話に近いなというふうに思っていて、うん、つまり、今まで手書きで、かっこよく、けれみ出して動かすのがアニメの醍醐味だろうっていう人が、アニメーターの方がいるのと、その動きをどうにか再現しながら、CG らしい表現っていうのを追求しようとしてる CG クリエイターの人との、なんか対立みたいな場面が描かれるんですけど、あんまり喋りすぎると、ね、ネタバレになっちゃう。でもなんか、そういう話と同じで、じゃあ手書きのアニメな、手書きだけで制作されてるアニメなのか、AI も活用して、制作されてるものなのかっていうところは、多分同じようなせめぎ合いが出てくるんじゃないかなというふうに思っていて、うん、やっぱりじゃあ馬が走るところって綺麗に AI で再現アニメーションとして作画できるんですかとか、うん、多分いろんなでも手書きでね、やったからといってキャベツ事件みたいなことが起きるわけですよね。うん、緑のボールがキャベツだと。のことがあって話題になったりもしましたけど。なので、やっぱりこれ、まあ、見る人が、目が肥えてる人はもちろん、これは CG なのか、CG の動きなのか、手書きの動きなのか、みたいなところっていうのはもちろんありますし、例えばジブリみたいにフルで手書きでこだわるっていう、うん、制作のところもあると思いますし、で、まあ、そういう意味では、その、何で作られたかっていうところよりは、その作品としてどうなのかっていうところにもう少しフォーカス当てた方がいいのかなと思っていて、逆に手書きの人たちが、じゃあ AI が、で効率的に作られたアニメより、絶対的に価値があるって言い続けられるような、このテクニックにだんだんなっていくと思いますし、なんか生成 AI のアニメーションで十分っていうような世界っていうのももしかしたら、それよりは、もう一人のクリエイターの人が生成 AI を駆使しながら、ストーリーを見せたいみたいな人もいらっしゃると思いますしで、なんかそういった、作品っていう面で言うと、なんかそういった部分が、どういうパッケージとして仕上がるのかっていうのはすごい大事なことかなと思うのが一個と、ただ一方で、なんでしょうね、こう、無断学習の話っていうのは、やっぱりちょっとこれは少し、まあ、制限なのか著作権であるのかに含めた方がいいなという議論だと思ってて、アップルインテリジェンスの取材をしてた時にすごく面白かったのは、彼らはまあデータを買ってるんですよね、一部、うんうん、ライセンスっていう形で、
買って、データを学習させていて、だからその学習する元のデータの権利処理っていうのをやってますよっていうことをきちんと透明性を持って明らかにしていたりするので、うん、まあ、そういうところっていうのはまた今度差別化要因になっていくんじゃないかなというふうには思いますけどもね、うん、まあ、今ゆうときさんがちょうどコメントで言っていますけど、あくびしてるだけじゃないですね。まあ確かにもうあくびする時間ですけど、あくびする時間ですけど、敵対的定点ネットワークと学習されるために販売している素材っていうのがあるっていうことは知っておくべきっていうのは、そうなんですよ。あのね、勉強させるための素材って売ってるんですよね、実はね。で、それを食わせて、やるっていうことは、一応実はもうすでにあるんですけど、そうじゃなくて勝手にやるやつがいるんで、そうすると、それは秩序としてダメだよねって、それはただのパクリと一緒だよねっていう発想なので、で、今回その、なんか、高橋洋子さんが、出演辞退されたっていうのは、やっぱりそういうことも考えずに、やっぱそういう生成 AI を使ったよねっていうことに対しての多分、まあ反対の表明の仕方だったと思うし、高橋さん自身が、例えば、生成 AI を否定しているようなコメントは出してないのはずなので、うんうんうん、確か僕も見たんですけど、ね、してないと思うので、そのあたりは、ちょっとまた考え方がちょっと違うかもしれないね。なんか安易にそういうのを使うのは良くないよね。考えた上でそういうのをやるっていうことが大事だし、これからちゃんと権利関係含めて、そこはクリアにならなきゃいけないんですけど、すごい現実問題として、じゃあ、今までの学習をね、それこそリセットするのかっていうことが、本当に起こり得るのかっていうことなんですよ。現実的じゃないですよね。もう不可逆なとこまで来ちゃっているような気もしてるので、じゃあそれどうしましょうか、ね、そうなんですよ。だから、あともう一つ、もうちょっとなんか、なんて言うんでしょうね、違った視点で言うと、じゃあ今までの二次創作ってどういう扱いで、で、ある種、自動的に二次創作が生み出されることになってしまう生成 AI、っていうのはどういう扱いでっていう。だからなんかそこに作家性みたいなものが、介在するかどうかみたいなのが判断基準なのか、あるいは誰でも、できるっていう、その、万人が使えるっていうコミュニティ化の部分が、問題になるのかっていうところもちょっと議論しといた方がいいんじゃないかなというふうに思っていて、これはだからやっぱ新しく発生した、もうここ最近で発生したものなので、また本当に整備も含めてちょっと本当に考えないと、なんか、まあ、もう、それこそノベス幕なしなんか学習させりゃいいやってなっちゃうと、それはそれで非常に危険なことなので、そこら辺はなんかどっかで歯止めをかけないといけないのかなというのは、でもこういう継承の鳴らし方も一つあるのかなというふうにはちょっと、みんながそれで問題意識を持って、いろんな議論をすることが大事な、なんかどれが正解ってすごく難しいことだと思うので、でもみんながそれによって新しい、なんていうんですか、生成 AI によって新しいクリエイティブもまた生まれてくるはずなので、はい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 、そこも規制しちゃいけないしっていうのはあるんですね。そうですね。そうそうそう。いやー、だから多分法律も間に合わないし、業界の動きも多分、そう。テクノロジーに対するもう一段深い理解が、広まらないとそういったものってのは出せないと思うので、でね、まあちょっと正直なところ手遅れ感の方が強いですよね。もう技術の方が先に行っちゃったので、そう。で、まあよくあることですけど、とにかくやってしまえっていう人多いじゃないですか。そうなってくると。そうなった時にちょっともう今戻れないとこまで来てしまったので、これから先のことどう考えますかの方にしないと、実はちょっと進まないかもしれないっていう話が進まないまんま技術だけどんどんいっちゃって、もっと取り返しのつかないことになっちゃうかなというふうなことになるんで、もうそろそろね、ちょっとね、考えなきゃいけないかな。ゆずきさんがリンクマンのポストとかアウトプットで学んだリンクマン AI が勝手に作った企業または個人ができたらどうするっていう話ですけど、いやだからリンクマンは全力でそれを買収して、そう、ひたすらリンクマンは寝て過ごすっていうもう俺がコントロールできるところに置かなきゃいけないとかってなっちゃうじゃないですか。コントロール下に置くしかなくなっちゃう。そう、それしかなくなって、で、そうすると、やったもん勝ちになるんですよね、そういうのってね。なんか、それこそ、なんか、昔ありましたけど、ドメインを先に勝手に取っちゃって、そのドメインを売るみたいな、そういうことになっちゃうんですが、もうそれと多分ほとんど変わんなくなっちゃうので、
まあだからどっかで規制は絶対に必要なんだけど、やりすぎて規制はただの阻害になってしまうので、クリエイティブの阻害になっちゃうので、いや、これ結構大変なところに来ちゃったなとか思いますけどね。いや、でもね、さっき、その、イラスト屋さんってあるじゃないですか。はい、イラスト屋。フリー素材に。あれの、あれが生成できる、イラスト屋の生成 AI みたいなのが、出てきて、で、それで生成されたイラスト屋の映像に、ハレハレ愉快ってね、春日の、エンディングのダンスを乗っけると、そのイラスト屋の女性が、女の子が、こう、なんか、ハレハレ愉快を踊るみたいなアニメーションができましたみたいなのを今日ツイッターで見たんですけど、でもなんか、そこまで来ると、なんかすごい、なんていうの なんかクリエイティブになっていくなーっていう感じがしていて、だからそういう意味ではその二次創作の話もそうだけど、やっぱり作品へのリスペクトと作家性っていうのが、AI 使おうが使おうまいが、なんかやっぱりこう、まあ、そこが重要、重要なのかなっていう感じはしていて、で、多分その学習させちゃうっていうのも、なんかすごい、なんて言うんだろう。そのリスペクトなく使われる危険性がより高まるみたいな。なんかそういうところが、なんかちょっとやっぱり、生成 AI はちょっとっていう反応に現れてきてるのかなって感じがしてますね。まあ、だから、やっぱり機械的に見えるっていうのは非常に大きいじゃないですか。そういうのって人が介在しないさそうに見えるので、なかなかそういうリスペクトを感じさせる部分が少ないというか、なんか人だとまた、ある。でも、現実問題としてその日本のアニメとかそういうのがすごい広がってきっかけで二次創作ってすごく重要な位置を占めていて、そういうのがなければやっぱりその新しい創作が出なかったみたいなのがあると思うんでね、なんかそこら辺うまくバランスが取れるで、今愛の実の子の旦那さんがコメントで言ってますけど、違法的に学習された生成 AI なのかを調査する生成 AI を作成するべき、だから AI が AI を取り締まるみたいな、まあでも現実問題そういう風な動きになるかもしれないですけどね、なんかそういう風にしないと、人間の目ではちょっと無理じゃないとかね。そうですね、だからなんかこうまあコンテンツ ID みたいなもので、これは生成 AI で作成されたものなのかっていうのが埋め込む、アップルも当然なんかジェン文字とかにも埋め込まれるんですけれども、これは生成 AI で作られましたよ。だからそこがあるかないかっていうのがちゃんと明示的にあって、これは野良生成 AI ですみたいな。野良出どころがわからないものですみたいな。証明書のないものみたいな感じに。そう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 。でもそれも難しいですよね。でもローカルの LLM とかで作られたものっていうのが本当に野良なんですかみたいな話になって、自分で。でも、それは、だからそれを埋め込めばいい。埋め込む。あ、そう。自分で作ったものだっていう、あれを。AI のモデル自体の出どころさえ分かってれば。なるほど。まあ、いいのかなっていう感じがするので。確かにそうですね。なんかちょっとね、そろそろね、そういうのを作らなきゃいけないというか、なんか、手前で止まってるとちょっと本当危ないなと思ってて、そのなんか、いや、もう、なんか生成 AI はダメだとかいう議論で止まってるとまずいから、もうちょっと手遅れですね。はい、ある前提で、じゃあどうしますかみたいなことをやらないと、ちょっと危ないなというふうに思いますね。はい。という、なんかちょっと AI の話で、非常に面白いあれだった、はい。はい。そしてもう一つ来てます。すいません。ありがとうございます。ラジオネーム、カルフさんからいただきました。はい、ありがとうございます。世の中にノーション AI が出てきましたが、私はまだノーションすら使いこなせていません。お二人は日常でどのような時に使っていらっしゃいますか、また使い始めるときに参考にされた書籍やコンテンツなどはありましたか。また差し支えない範囲で構いませんので、使っているときの iPad や Mac の画面を見せていただけたらとても嬉しいです。ガデジタッチのコンテンツとしてノーション仕事術があったらみたいな、そういうことでございました。1回だけやりましたよね、やりましたね、ノーションの話は。そうそうそう、1回だけやったんですけどね、2回目がなかった。実は何回も言ってるかもしれないですけど、このリンタロショーはノーションにポータルページがあって、で、毎回の放送回のネタ出しとかっていうのも、リンクマンと僕が気になるリンクをバンバン貼って、そうですね。放送回のノートを一緒に作ってて、それを見ながら放送するっていうスタイル。そうそうそう。今も現時点でもそうやってそれを見ながら話を進めているので、そうなんですね。なんかそういうやり方はしてますね。こういうのは全然見せてやることができるかなという。てか、このリスナーの皆さんに、このノートにも、なんか、
コメントができる。いいんじゃない、はい、すごいことになっちゃいませんか、それ、それで、ね。それこそ5時間コースになりませんか、みんなそうそう。みんなこれ取り上げてくれみたいになっちゃったら、大変なことになっちゃう。でもなんかこれ、こういうのを見せながら、ノーションの使い方みたいなのをもう一回なんか、ガジェタッチの中でやってもいいかもしれないですね。で、個人的には僕はチャット GPT はお金払うのをやめて、うん、ノーション AI にお金払うようにしました。うん、去年ぐらいから。うんうん、で、それは、結局、チャット GPT 使うときって、聞きたいことの前知識を全部、食わせないといけないじゃないですか、まず。あれがこうでこういうことをしたって。はいはい、前提条件、ね。それがもうかったるい。うんもうだったら自分でもうメモ書きとかノート書きとか作ってるのでノーションにね、うん、でそれをなんか処理してもらった方が1000倍ありがたいなと思って、うん、例えば要約してくださいとか要点まとめてくださいとかタスクリストを作ってくださいとかっていうのをそのノートなのでそのノーションのページの中の情報でやってくださいねっていう方が、うんやっぱり個人的にはすごい便利だなと思っていたのでなんかこれってあれですよね、はい、iPhone の中にある情報でいろんなことを処理する Apple の、うん、Apple インテリジェンスの考え方本当に近いですよねその中にあるものの中で、まあ、その方が自分の中でいろいろやりやすいもう前提条件揃ってるから、うん、最初から揃ってるものの中でやるっていう、まあ、それこそチャット GPT なんか前提条件がない中に入れていくっていう、うん、まあまあ、それはそれで、それで広がるものもいっぱいあると思うので、その使い方もあるそうですね。うん、だからなんか、例えば、りんたろ賞のこの、なんていうんですか、今日の、台本でね、This Week's のニューリリースで、なんだろう、まあ、多分ご存知だと思うんですけど、フラッグシップって何みたいな、言葉の定義を調べたいとかってメモ作りたいときには、今までだったら、例えばチャット GPT を開くとか、ウェブ検索を開いて、フラッグシップっていう言葉を、検索しなきゃいけなかったと思うんですけど、今は、スペースキーを行頭で押して、うんうん、フラッグシップって何って今の話し言葉を聞くと AI が調べてくれて今フラッグシップとは企業が最も力を入れて推進している開発した製品のことを指しますって2パッと意味を出してくれたりするんですよね、うんうん、みたいな使い方でなんかそのノートと AI が融合してくれてる方が個人的にはむちゃくちゃありがたかったんで、うんうん、ノーション AI に書きしてるという感じですね。でもこれ面白いですね。このノーションは僕もだからまあそういうことリンタロー賞が始まってからまた結構使い始めてるし、いろんな、うんうん、まあもちろんなんか僕データベース的にも使ってたりとかっていうのはあるんですけど、実は、うんガジェタッチ周りでも使ってたりするものはあるんですけど、はい、まあそれに言われてもやっぱりいろいろ便利な点が欲しい。今度なんか新機能追加されたじゃないですか。うんうん、今度出るのか。そうなんですよ。うん。AI、ノーションの AI 経由でいろんな外部サービスとコネクトしていくみたいな仕掛けが出来上がっていったので、うんうん、今でも例えばスラックのチャンネルにノーションのページをシェアしたら、うん、そのチャンネルにいる人たちにアクセス権を付与しますかってオプションが自動的に出るとか、うん、まあそういうインテグレーションはできてるんですけど、うん、もうちょっとその情報の中身の連携みたいなことにだんだん踏み込み始めるんで、なんかスラックの中のものまで検索できたりとか、はい、いろんなことができるよね。はい、それがなんかそれこそ Google ドライブとかとも連携するみたいなのもあったので、結構そのノーションを起点にしたなんかいろんなやり取りっていうのは意外と面白いなとか思ってて、うん、そうですね。うん、なんかやっぱりノーションに、うん、ノーションを、スラックにシェアするみたいな使い方が多いとか、うん、ノーションにGoogle ドキュメントとか Google ドライブにあるものを貼り付けるっていう使い方が多いとかっていうのを見ていて、でそこは AI でつないだ方が便利になるんじゃないっていうことで、今回その Notion AI のコネクションの機能っていうのが追加されてきてるという感じだと思うんですけれども、これちょっとなんかガジェタッチでやりたいですね、はい、もう一回 Notion の、うん、Notion 講座Notion 講座Notion だってゆずきさんも多分 Notion 使ってるんだよ。そう使ってたと、うん、なの思うので、我々もまあ一応使ってるということで、愛のミラクルだから、ノーションの使い方が参考にできるものはありますか？参考にできる。参考。
なんか本とかなんかノーションに本ノーションの本ってあんのかな一応あると思いますけどね、読んでないっていう我々が見てないだけで、うん、あーノーション学習におすすめの9冊っていうページがアンドエンジニアさんのあのサイトに出てくるので、なんかちょっと、太郎さんは別に我々は、そう、本見なかった。本見なくて、全然使いながら、使いながら覚えてきたっていう、多分。なんかいや、それこそね、平岡くんとかも結構いろんな使い方をしてたんですよ、ノーションの使い方で。結構、あ、こんな使い方してるんだ、みたいな、ちょっと見せてもらったのもあったんですけど。そうなんですよ。なんか、ノーションは、まずメモ帳の代替として使い始めるところから始めてもらっても全然 OK かなと思ってて、うん、例えばブログ記事の情報収集とか、あのエディター機能はそれなりに充実してるのでブログそのものを書いちゃってもいいなというふうに思いますし、まあ、そこからそのノートやページ自体を共有するとか、これ自体をもうウェブサイトとして公開して見てもらうようにしちゃうとか、そういったそのメモがどんどん外部につながったり共同編集かけられたりっていうようなあの形になるところから始まって、データベースみたいなのを作るってこともできるんですよ。自分でデータの型を決めて入る項目、例えばタグとか、あの作成者の情報とかっていうのが入るようにしてあげて、データベースを作るみたいなことが例えばできたりもしますし、最近その検索機能も優秀になったので、そういったデータベースに入ってる情報だったら、すごくスピーディーに検索が出て、結果が出してくれたりとかするようになったので、まあね、そうね、そういういろんな広がりが出てくるのと、あとはタスク管理に使ってる人たち多いですね、チームとか個人とかも含めて。なんか、前もちらっとこれ話したと思うんですけど、ノーションを使おうと思った時に全部の機能を使おうと思わない方がいいよっていう話で、単純に自分のまず使いたい機能だけ使っていって、それがなんかだんだん横に広がってくるっていうのが多分理想的な使い道なんじゃないか。意外とだからそうやってくると、あ、これもできるんだ、あれもできるんだって多分なってくると思うんですけど、まずはそれこそタルトが言ってノートを通るだけのメモ的に使ってみて、もう無料プランでもいいからとりあえず使ってみようみたいなとこからやると、意外と構造が分かってくると確かに面白くなってくるんですよね。なんかその入れ子状態にできるとか、いろんなそういう使い方が、なんか、ああ、なるほどね。これ結構自由自在に動かせたりするから、そうそう、誰にこれを見せるかっていうところもコントロールできるじゃないですか、そういうのも。ありますよね。なんかそういうのもすごい面白い。ああ、ノーション勉強会やろうという。やろう。いいですね。例えば、うちのゼミなんかは毎回議事録が、ノーションに溜まっていってて、そういうふうに後で振り返って見られるようになってたりもしますし、そういうのがなんかできて、なんかあれですよね、ガジェタッチのポッドキャストもなんかノーションにサマリーが溜まっていったら面白い、自動でどんどん溜まっていくとか、なんかそういうの、そうそうそう、でそれがなんかまあ公開、それを一応記事にして公開するとかって、なんかそういうのが自動化できるとすごいやりやすいですよね、最終的には。自動化したいですよね、自動化したいね、せっかくだったらなんかそういうのを、まあ音声データ取り込んで勝手にノーション AI に要約してもらってデータ貯めとくのと、それをまあアウトプットするのとっていうの、なんかそういうのをやるっていうふうに、フォーミュラさんがノーションを使っていこうと決めた機能とかありますか？おお、なるほど、この機能があるから使ってみようみたいなのは、なんだろう。僕の入り口はマークダウンでしたね。あ、マークダウン。マークダウンっていう記号で書式を設定できる、これが使えるので、例えば見出しとかを、シャープの数で。規定したりとかできるっていうのがあって、これでエディターとしては、その Mac、Apple のノートも、Evernote も、そういうの、マークダウンがね、フル対応できてないっていうので、いいなというふうに思っていて。で、あとは共同編集ですね。そうですね。まあちょっと、ゼミの記事なんかもそうなんですけど、発表者は議事録取れないので、とりあえず開いたら誰でもがリアルタイムにメモできるみたいになっていくっていう方が、なんか、使いやすいなっていうことで、まあ当番は一応決めるんですけど、議事録をみんなで、寄せ書きみたいに仕上げていくみたいな作業っていうのが、ゼミの時間中裏で走るみたいな、なんかそういう感じになってますね。
なんか、いやもう俺は議事録は本当に自動で取られるべきだと思ってるので、なんかもうそういう風になっていってほしいんですよね。やっぱ議事録って。思うでしょ、うん、なんだけど、うん、議事録を取るっていうスキルは、あのね、自動化する前に絶対経験した方がいい。まあまあ、やっといた方がいいですよね。その、そうそう、なんかそういうの分かる。でもいや、議事録取ってるっていう、あの、行為って結構大変だから、その、要点をね、うん、その、あれしなきゃいけないから、そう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 、あの頭のね、あの使うあれには非常にいいんですけど、毎回撮るとなると結構憂鬱になるじゃないですか、絶対に。ってだんだんみんなそれが憂鬱になっていっちゃうから、どっかのタイミングで、まあある程度そういうのを、できたらいいな。あ、野田さんはですね、私はデータベースかなって、かっこ気になってた記事を貯めているとかっていう、そういうのをやってたりとか。僕は本当に最初メモから入ったし、で、あとはなんかいろいろ、まあタスク管理というか、いろんなもののメモ帳をとにかくいっぱい置いといて、まあ、あのね、それもね、データベース化すらもしてないんですよ。とにかく置いとくみたいなことをしてた。置いとくんだ。そうそうそう。で、後からでもそれって、タスク、あれできるじゃないですか。タグつけりゃいいだけだったりするから。そうそうそう。そう、とりあえず貯めとくみたいなのも結構あったりする。で、昔、あの、記事が公開してた時は、いろんな人が記事公開してた時は、記事を貯めとくところにも使ってたんですね。ガジェタッチのウェブの記事の、その、下書きとかを書いてもらうときに、ノーションでここに書いておいてもらったら、あの、もうそこから引っ張り出せるし、みたいな。あ、ゆうどきさん、テックインサイダーはノーションで納品してる。ノーションで納品してんだ。いや、でもそれで。文字数カウントとかができればなぁ。それができれば、まあ、でも問題なく、でも結構便利。あ、友達の旅行とのしおりにも使っているって共有するの。あ、あったあった。いや、ガジェタ人とかみんなで旅のしおりがね、ノーションで回ってくるの。そうそう、ゆうどきさんがバーって書いて、なんか予定表が出てくる。そういうのが表とかも普通に使えますもんね。そうそう、いろいろ使えるから結構。あとタスクリストみたいなチェックボックスが使えたりとか、うん、そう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 。うん、そうそう、いやでもなんかそうですね。ちょっとノーション周りは結構やっぱりまだまだ放っていけるし、やってもいいかもですね、うん。しかも AI がまた入って変わってきてるとは思うので、うん、前に僕らが前にすごい前に作ったコンテンツとはまた全然違う状況にもなってきて、それはやってみたらいいかなという。はあ、アンジェルマさん、はい、大昔はカセットレコーダーで録音して書き起こしてたんだから時代は進んでるよっていう。まあでもそういうことですね。議事録っていうのは昔。まあね、インタビューの文字起こしは僕は完全にプレミアプロにやらせてますけども。ああ、もう完全に書き起こしさせてみたいな。書き起こしをさせてますけどね、うん。あ、共有相手に契約いりますか？いらないですね。そうですね。はい、あの、見るだけとかだったら全然いらないので。はい、ただ、一つの有料のワークスペースでも、共有相手の人数制限っていうのは実はあるので、そこに当たっちゃうと、ちょっと、それ以上共有ができなくなっちゃうので、調整が必要なのかなと思うんですけど、ね。まあ、すごい、大人数になんか共有かけるってなると、ちょっとあれですよね。そうそうそう、そうなんですよ。はい。まあ、ちょっとそこら辺、ちょっと今後またやれる機会があったら、ちょっとやりたいですね、うん。ちょっとこれ面白いかもしれない。ね、はい。ということで、はい、今日の、お便りのコーナーでございました。で、どうもありがとうございました。ありがとうございました。Today's Topic をもうやる時間がございません。もう、時間がなんと。なんとに。まあ、今日も、ニューリー、ヘッドラインの方かなり濃くいろんなことをやってきたので、うんうんうん、まあ結構いろいろ網羅できたんじゃないかなというふうなことですね。そうですね。このあたりで今日は、はい、終わりでもいいんじゃないかなというふうなことを思います。じゃないかと。はい。じゃあ、ちょっと、ザ・リンタロショーからのお知らせでございます。はい、この番組では皆さんからのお便りを募集しております。X で、ハッシュタグ、リンタロ LINTARO をつけてポストするか、概要欄にあるリスナー、うん、投稿フォームの URL からテーマザ・リンタロショーへのお便りを選んでお送りいただくことで番組内で紹介されることがあります。お便りの内容は、番組で取り上げてほしいテーマのほか、リンクマン松村太郎に聞いてみたいこと、何でも OK ですので、どしどし、お寄せいただければと思います、はい。そしてですね、チャンネル登録と高評価の方も、うん、ぜひよろしくお願いいたします。これが大事です。はい、非常に大事になっておりますので、はい、よろしくお願いいたします、はい。ということでございましたが、太郎さん、なんか今日の感想はどうですか？今日ね、そうですね、うん。なんか今日は標準的な構成ですごく、うん、そうですね、楽しかったですね。なんかニュース的にも、脱線も多少
そうそうそう。許容され。許容され。許容されてないからこうなっちゃってるんですけど。多いお茶とかね、行ってみたりとか。そうそう。多いお茶の話とかもありましたし。派生的なね。はい。やっぱすごい大きいニュースがあると、やっぱそっちをフォーカスするのであるんですけど。そうなんですよね。まあ今日は非常に、まんべんなくいろんな、はい、ニュースを取り上げられたんじゃないかな。扱えたなと、うん。よかったなというふうに思います。こういう回もいいですねっていう。ミニマルノブさんが毎週少しずつ長くなるって言ってますけど。ね、いや、先週より短いはず。先週より短いですよ。そう。そう全然長くてもええやでって出し上げた。まあまあもうなんか、もう最初は1時間って言ってたけど、もう諦めました僕はもう。ちょっとね、そろそろ。はい。もう1時間じゃないな。1時間ではない。まあこれだけ、喋れてるのでいいんじゃないでしょうか、ということで。まあ、引き続き、ザ・リンタロ賞はいろんなニュースを取り上げていきたいと思います。アップルのみならず、いろんなニュースを取り上げていきたいと思いますので、はい、ぜひ、皆さん改めてですけど、チャンネル登録と高評価の方を、はい、押していただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。そういうわけで、この時間はリンクマンと、はい、松村太郎がお届けいたしました。いかがでしたでしょうか。今宵のリンタロ賞はここまで。チャンネル登録、そして、高評価よろしくお願いします。また来週もお楽しみに。See you next innovative night.